栄冠は俺に輝く。はい、皆さんどうも、ピーマンでございます。てなわけで今回は栄冠ナインスペシャルになります。久々の栄冠ナインスペシャルですね。このね、栄冠ナイン7年目をですね、1年丸々実況していきますよ。1時間や2時間を超える長い動画になるかもしれませんが、皆さんもしよかったらお付き合いくださいな。現在は2021年4月となってますね。入学式がね、近く来てますから、天才新入部員はやってくるか。我が子の評判は現在中堅ですからね。あ、そこそこか。そうだそうだ、そこそこになった、なっちゃったんだよね。オッケー、じゃあやっていきましょう。今年もね、甲子園出場、優勝を目指してやっていこうよ。前年6年目はほんとできすぎたね。そして最後に最悪なハプニングに見舞われるというね。なかなかね、天国と地獄の分かれ目がひどかったんだけどね。まあそんなことはどっちでもいいんだ。天才来てくれ、頼む。天才が来たらもういけるね、甲子園。来たらね。そこそこなんで、また5人に戻るかな、新入部員の数は。しゃ。入学式前。来てくれ、頼むぞ。いいの、絶対来ると思うんだよね。なんか来そうなんだよ。今日ものすごく外晴れてるし。天気なんでね。天気なんで、多分天気なんで、天気だよね。うん、天気合ってる合ってる。晴れなんだ。さて、入学式。ああ、新入部員9人多いな。あ、やっぱ一時期競合の、あれがあったんで、評価ついてたんで、9人も入ってきましたね。初めてです、こんな多く入ってきたの。さて、我が校に、我が校に、天才選手はやってくるか、見ていこう。Here we go! あ、どうだ、来るか、来い、来い。うわぁ、どうだ、いるか、いない、うわぁ、いたー、天才いるじゃん、西尾、オーマイガー、わぁ、お、つえ、天才来たー、みんな、ありがとう。ウェイ、外野手の選手ですね。ならば、この選手をまたまた、決めたね。イチロー。君の名前はイチローだ。またイチローも作っていきましょう、皆さん。ね。前年、6年目にね、イチローはドラフトで、6位で、5位ですかね、プロ野球選手になりましたが、ちょっと悔いが残ったからね、ハプニングで最後能力がガタ落ちしちゃったんで、悔いが残るイチローになってしまったので、今回こそ本物のイチローを作っていきましょうよ。まず君の名前はイチローだ。そしてその他の選手見ていこうかな。能力やべえな、やっぱ天才選手。上がり具合もすごいからね、オール S とかいう化け物いいんじゃないでしょうかね。いいよね。よかですよね。えい、まずはこいつの名前は一郎。あ、顔設定も書いとこうかな。顔も選択で、サクセスじゃないね。オリジナル選手で。はい、一郎の方が。一郎の顔はどれにしようかな。これの顔でいいね。よーし、決定ですよ。はい、一郎になりましたね。じゃあその他の選手の能力見ていきましょう。若すぎ。うわー、なにこいつ、クソふざけてる、帰れ。拒否だ、拒否。帰れ、入らさねえよ。ちょっと悪い能力がついてるね。変化球にはシュート変化量2がついてる。まあ、大事に育てていきましょうよ。少ないピッチャーですからね。ピーマン高校そんなピッチャーいないからね。そして次はこっち。名前なんて言うんだ、これ。笹森ね。うん、特殊能力には投手と打たれ強さ F がついてるな。変化球はスローカーブ。球速もしょぼい。スタミナもしょぼい。ただ、投手ついてるのはちょっといいかもしれない。ただ、打たれ強さ。短期決戦で打たれ強さついてるやつ使うのは怖いな。これもなくしていかないとね、特殊能力。はい、そしてこいつ、塚本ですね。特殊能力はなし。能力もそんな良くないね。V スライダーが変化量についてます。ん、じゃあ次はキャッチャー。オール F か。調子安定ついてるね。月崩しもついてる。ん、いいんじゃないでしょうかね。ん、ノーマルタイプだね。森下。うわぁ、ショベイは何こいつ、全然だなぁ。いいとこなし、帰れ、地獄落ちろ、お前。お前みたいなやつは来なくていいんだよ。宮下、オール F か、レーザービーム。でも外野手ついてるからね、外野手適正。外野手適正は丸なのか、いや、丸じゃないね。これも鍛えていかないと。宮内は、おぉ、いい、わぁ、こいつもいいじゃん。宮内、特殊能力、チャンスへ、さよなら男、空き打ち。わお、皆さん、こいつもちょっと名前変えていきましょうか。名前何にしようかな。名前はね、強い選手。
これね、ショートの選手だよね。なら、川崎でいいでしょう。川崎宗則、一郎と川崎、両方育てていこうよ。川崎でいいかな。オッケー、これでオッケー。えいー、で、顔の方も選択していこうかな。今作は、川崎はね、宗林は、海外移籍選手として、パープロで公式登録されてるからね。川崎、ショートの選手だからね、ちょうどいいよ。うわ、もう、川崎喜ぶだろうな。絶対喜ぶよね、これ。待てよ。OB 選手から選んでいこうか。OB 選手から選ぶ。で、川崎。えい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 、これでオッケーだね。はい、ごっつぁんでーす。で、顔設定。川崎はメガネはかけてないぞ。選択だ。で、これ OB ですね。OB から選んで、川崎どこにいる？川崎くんはどこですか？名前を聞いても川崎でーす。私の名前は鈴木川崎。違うね。川崎どこいる？いたら教えて。リアルタイムじゃないからね。あ、これだ。はい、川崎の顔はこれですね。はい、一郎と共に育て上げていきましょう。この人の能力もすごいからね。そして最後、下木かな？あ、こいつもいいね。サードの選手。内野安打ついてる。足特化型か。サードなのがもったいないな。セカンドとかもっといいとこだったらいいんだけど。やっぱサードは強打者ポジションですからね。いやいや、いいね。みんなそれぞれいい選手の、いいやつが入ってきたじゃないですか。顔の方もちょっと独特な感じにしていこうかな。ぶっ細工やな。ぶっ細工やな。お任せで適当に。みんなグラサンかけたがるね。これでいいか。めちゃくちゃ強そうな顔になっちゃったよ。なんだこれ。博士みたいな。もの、天才博士。IQ めちゃくちゃ高そうだね。おー、いいね。これも強そう。森下、君も顔チェンジだ。全然名前から、名前とのギャップすごすぎるだろ。森下感がないね。誰だよ、お前。森下って誰だよ。おー、いい。これかっこいい。アニメに出てきそうなキャラクター。ガスマスク、おいえ、おいえ、こんなサードいたら強力すぎるな。さーて、新入部員が入ってきました。この7年のシーズン頑張ってね、育て上げていきましょうよ。うん、新しい年度、7月から始まる県大会に向けて練習あるのみ当選だ。育てていきましょう。新入部員を、一郎と川崎育てていきますからね、皆さんよろしく。あ、マネージャー希望。よっしゃー、女の子、黒崎、ありがとう。何してんだ俺。なんか手、自分の手にキスしまくったね。よくわからない。なんで？よっしゃー、新マネージャー女ですね。育成方針。やはりね、今年は打撃力で育てていこうかな。うん、打撃力重視タイプ。うん、当然だ。これで OK。私は強くなる。お願いします。まずは食事会で信頼度とか疲れを癒していこうかな。あ、プロ野球 OB 来てるね。会いに行かないと。会いに行きましょうか。さーて、今年も甲子園出場ですよ。甲子園出場目指してピーマン高校フルスロットルで頑張っていくので、皆さんこれからね、始まって10分経ってますかね。経ってるかどうか分かりませんけど、これから1時間よろしくお願いしますよ。頑張っていこうよ。うーおーいえ、テンション上がるね。天才選手はやっぱいいね。全体的に能力が上がりやすいので、非常に育てがいのある、うん、選手が入ってきたかなと。お、うわー、来た！一郎ですね。これ僕が育てた初めての一郎。一郎パート1ですね。えいー。数日間の予定？あー、特殊能力マス変えられた！一郎のバカ野郎！やってくれたな、お前。いや、いいんだけどね。ありがたいんだけど、今特殊能力マスあったからね。それはちょっと一郎勘弁願いたいわ。何してくれてんの？今ちょっと本気でイラっときたわ。なかなかイラっときたよ。悲しい。悲しいわ。一郎やめてくれ。そういうことはやらなくていいんですよ。空気を読め、一郎。さて、まあ練習効率マスが増えたんでいいでしょう。練習効率上がりまくりですね。で、3マスがあるので、これ、OB 来てますね。職人 OB だね。アイテムくれるか。アイテムだったかな？どうだろう。合ってるよね。おー、能力上がりまくり。やべえ。止まらない、止められない。えい、守備力グラブ極みですよ。ありがたい。こんなアイテムくれるとは、なんで持ってんだよ。いいのかよ。そもそもそんなくれていいのかよ。そんなくれなくてもいいけどね。どんだけ優しすぎるんだよ。性格天使じゃねえか。うわ、本屋さん OB に会いたいが、ここは止まれないね。どうしよう、コース、ティーバッティング、うん、ティーバッティングで3マス進みましょう。残念だ。とりあえずまずはね、この4月を終えて5月で、練習指示していかないとダメなんでね。新入部員まだ練習指示出せてないからね。出して、
うまくピーマンが育て上げていきましょう。お、練習試合申し込み早速来たね。じゃあやっていこう。うん、どの高校、じゃあそこそこ相手に行こう。同じそこそこでやっていこう。問題ない。えい、我が校の評判上げていきましょうよ。いいね。練習試合は5月の1日くらいになるかな。デートどれにしようかな。3マス、うん、分岐マスか。分岐マスは別に止まらなくていいね。ダンベルで4マス進みましょう。新入部員が来てからの初めての試合ですからね、当然勝っていきましょうよ。負けは許されん。負けていい試合などない。イエス、イチローのパワーが上がった。いいね。おお、上がりまくり。川崎のパワーも上がった。川崎は天才選手ではないですが、初期能力がかなり高い選手なんでね。なんでだろうね、天才でもないのああいう選手もいるんだね。さて、5月やってまいりました。まずは練習指示、そして練習試合の方をプレイしていきましょう。ピッチャーの大抜きか。どうしようかな。んー、もうこのまんまでいいや。コントロール悪いけどね。こいつも変化球磨いていいね。このまんまで。菅原、落ちる球か。んー、落ちる球、いいね。このまま磨いてくれ。下川、フォーク、うん、いいね。んで、笠原ですね。笹原か。この選手はスローカーブを持っている。んー、ならばまずは球速を上げていこうかな。やっぱ、球速くないと、球自体が遅かったスローカーブが全く有効性ないからね。そして、若杉。あ、塚本だね。塚本はなんだっけ？ V スライダー持ってる。んー、ちょっとスタミナがなさすぎる。これではダメ。で、若杉。あ、そうだね。こいつもスタミナ鍛えていこうか。まずはこのなさすぎるスタミナから鍛えていこう。そんなのじゃ実戦では投げられへんで、あんた。ね、少し考えたらわかるでしょ。そして、今泉はパワーアップ。キャッチャー1年の水上ですか。まあ、まずは最低限の守備力と言いたいが、パワーアップといきましょう。宮田、うん、いい感じで育ってるね。お前はこのままパワーを鍛えてくれ。そして、肩力、肩力だね。肩力鍛えていこう。外野なの、肩力 F はあかん。おにぎりくんはこのままパワーアップでいいでしょう。藤山もミートアップでいいかな。このままミートアップでいいね。うん。で、菅沼、サードの選手、肩力アップですね。これで、うわ、ミート力ないなぁ。すごいない。しもぎですね。足が速いので、とりあえずまずはサードとしては肩力が必要だね。肩がないとサードはできへんで。モンマ、守備力がダサすぎる。ふざけるな。お前みたいな選手は使う予定はない。代打として使っていこうかな、この選手は。そして川崎ムネリンですね。こいつをうまく育てていこう。まずはね、どうしよう。ショートとしてちょっと守備力がないのでと言いたいが、まずはパワーを上げていこうか。F の31、あかん。ノーパワーじゃねえか。そして宮下、こいつもショートか。外野手転向でいいかな。川崎がいるんで、もうショートはいらないんで、外野手転向といきましょう。外野手はどこで転向させるんだ。あら、ないな。サブポジね。これで OK。外野手丸にしときましょう。そして、望月。お前も今のままでいいか。パワーアップ。塚田も OK。ミートパワー。うん。で、やべ。お前全然強くなってねえな。あ、強くなったよね。結構いいね。うん、このまんまちょっとこれ鍛えていきましょう。そして、イチロー、外野手、イチロー。イチローはやっぱ、どれを鍛えていくべきか。まずはちょっと肩から鍛えていこうかな。イチロー頑張れ。そして、森下、1年ですね。能力はゴミみたいな選手ですね。ゴミそのものだよ。まずはお前も最低限の、ミートをつけてくれ。OK、これで OK ですね。さて、練習指示ちょっと長くなっちゃいましたが、練習試合の方やっていきましょう。今日の注目選手3人か、全部3年生。ならばこの望月でいいかな。こいつで決めよう。待てよ。オーダー設定組んでいかないと。まず川崎をスタメン、川崎。あれ？川崎、あー、ベンチの外になった。あー、いたね。よかった。リードオフマンでいるね。いや、川崎1番じゃなくて、イチロー1番でしょ。イチロー1番。うん、これでいいね。いや、宮田が5番。いや、こっちでいいか。塚田。やべ。やべ、どうしようかな。やべ。出さなくていいね。これ出す必要がない。よっしゃ、やっていこう。新入部員が入ってからの初めての試合ですからね。その1戦目を勝利で飾る、当然ですよ。負けていい試合などは、当然ございません。やっていこう。相手は松前工業高校です。あー、1点取られた。早いな。もう1点取られたよ。大丈夫。すぐに取り返せばいい。打撃力は自信あるからね。まずはかなり強いね。強心臓でいいでしょう。強心臓ね。今ちょっと別の意味になっちゃったけどね。強心臓。えい、ありがとうございます。さすがですね。信頼度の高い選手。ここで逆転のツーランホームラン。
まだ終えるなよ。まだまだ打ってくれよ。これで終わりなんていう展開はいりませんよ。ミート打ちでいいかな。もちづき。ミートは結構シートあるからね。D だったかな。んー、ダメ。泣かせっつってんの引っ張るな、ハゲ。いいぞ、打てよ。はい、素晴らしい当たりはライトを超えて、ライトオーバー。スリーベース。スリーベースじゃないね。ランナー三塁池塚。さて、今泉キャッチャーですね。ここは闘魂使っていこう。パワーアップ、逆境丸、プルイッター。おー、プルイッターがいいね。ならば引っ張っていこうよ。ホームランのみだ。ホームランを打ってくれ。逆、引っ張った方向にすごい伸びる。ほら、来たー。窓ガラス割れるぜ。完全割れたね。バリン言うたね、今。逃げよう。野球やめて逃げようかな。逃げてよかですか。すごいパワーだね。はい、5対1ですね。このまま勝っていきましょう。もう積極で、流しでいいかな。逆方向にも打てるパワーあるでしょ？ないか？三振、振れ、バカ野郎。振らずに三振、何のためバット持っとんねん。まあ、なかなかセンスないな。まあ、なんでバット持ってきたんだ？もう持ってこなくていいで、次から。振らないバットを持ってる必要はないからね。振れないバットはただのバットだからね。ふざけんな。意味がね、泣いとるわ。バットも泣いとるわ。振るために作られたバットも泣いとるよ。ふざけんなよ。見逃し三振というのは僕の中で一番許せない行動なんで、三振アウトの仕方なんでね。さて、大抜きここまでありがとう。若手のピッチャーも使っていかないとね、今日は、うわ、1年生全部調子悪い。なんだこいつら。やる気なしか。やる気なさすぎるだろ、お前ら。どうしたんだよ。初実戦でどうしたんだよ。じゃあ、笹原でいこうかな。うん。投手ついてるんで、多少悪くても抑えられるはず。さて、笹原抑えてくれよ。この回だけでいいからね。緩急重視。ゲツーね。ゲツー取らなくてもいいね。ツーアウトだからね。どうした？急にどうした？ファーボールあかんよ。信頼度が低いからね。まあ、こういうのもしゃあないんだけど。ちょっとアウト1個取るだけだからね。頼むよ。アウト1個も取れないような選手を俺、来たの？我が校に来ちゃったの？それはちょっと来なくていいね。次から来んな。わかったか？次は言う。もう入ったもんは仕方がないからね。育て上げないと。でも次から来んな。よし、いいぞ。追い込んだならば三振。素晴らしいね。ファーストゴロ。やっぱピンチでね、抑えてくれるのはありがたいね。うん。しゃ、行こう。ツーアウトランナー一塁か。あ、ここでおにぎりくん、いいぞ。あ、今日一本のヒットも打ってねえな。どうした？もうおにぎりくんはもう強心対応でやっていくのでね。もうここで、ドカンと一発入れてほしいね。オッケー。で、強心対応。これでオッケーね。パワーアップしたからね。はい、ごっつさんです。見て、すごい打球でしょ。うわぁ、テニスコートまで飛んでいったよ。よかった、テニス部いなくて、怪我するとこだったね。危ねえなテニス部いたら怪我じゃ済まねえよ、お前これ。よっしゃ、ここも一発でいいでしょ。宮田、一発打ってくれよ。はい、素晴らしい。が、これは切れるか。切れちゃったね。オッケー。スタンドイン。スタンドン飛ばせ、バカ野郎。はい、素晴らしいです。さよなら勝ちかな。はい、さよならホームランとなりました。練習試合。まあ、新入部員が入って初めての試合でしたが、8対1、余裕ですね。そこそこ相手じゃもう相手にはならないね、我が子。ただ、中堅ともなればちょっと厳しくなってくるかな。相手はボロ勝ち。一郎はヒット打ったのか？うわ、一郎今日4打数の2安打。素晴らしい。川崎も1安打打ってるね。えい、えい、今日のヒーローは今泉くんかな。3打数3安打、1本のホームラン3打点とか言うね。最高すぎるでしょ。天使かよ。天使だね。天使そのものだ。さて、能力の方は大して上がらない。信頼度も上がってねえな。やはり、同じくらいの高校だとそんなに上がらないね。うん。しゃあ、いいぞ。大抜き褒められてよかったな。こんな可愛いマネージャーに褒められてよかった。マネージャー俺は俺は褒めてくれないの。ちょくちょく俺のこと無視するよね。やめて、傷つくから。胸が痛いわ。コース投げ込みで OB の元へ行きましょうか。あ、通算30勝か。じゃあ、どうにしようか。アイテム、2100ポイントあるね。機材交換といこう。まずはチューブ。チューブ買っていこう。これ、肩力が上がるんだよね。えい。機材はやっぱ買っておかないと。グランドレベル高くしておかないとね。何にしよう。他なんかあるか。ノックマシン。アロマグッズ？そんなもん、グランド置いてどうすんだ。オッケー、置いていこうか。えい。でと。ポイントは、あ、100ポイントね。100ポイントじゃもう何もできねえからやめた。何かしようと思ったけど何もできないもんね。ひどいわ。よしよしよし。あ、一郎の肩力が上がった。いいね。やっぱ一郎と川崎をちょっと鍛えていかないとね。もちろん、あいつもね、おにぎりくんもね、今大事に育て上げてますから。じゃあ早速ですが、購入したアイテム使っていこうよ。うん、これね。えい、グランドレベル上がりまくり、アロマグッズを置いた。えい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 。で、3マスで OB の元へ行こうか。
OB 何をくれる？いい能力くれ、悪い能力を消してくれ、頼むよ。 OB それくらいしてくれよ、来たんならそれくらいしろ。プロ野球 OB ですからね。ただ悪いことも起こるから、そこがちょっと怖いんだよね。よっしゃ、臨時コーチ、チームが大きく、ウェイ、おお、若杉の軽い球消してくれた、ありがとう OB、 また来い、次も来い、いいよ、いつ来ても大丈夫だわ。うん、どうしようかな。あ、ならず者のとこ行こうか。進行、設定を変えていくんだよね。進行カードをめちゃくちゃにしていくんで、ちょっと変えていこう。ん？ならず者。ニートだろ？言い方変えんじゃねえ。ただのニートだろ？ちょっとかっこよく言おうとするとこがあるよね。要するに、ただのニートってことだからね。さあ、あ、いいね！外野手ができるようになったかな？範囲が、守備範囲が広くなった。いいぞ。何？おー、おばあちゃんありがとう！良質な白土。おばあちゃんなんでそんなん持ってんの？おばあちゃん何者だよ。ちょくちょく言いたくなるね。このマネージャーのおばあちゃんちょくちょくアイテムくれるんだよな。僕じゃあ早速おばあちゃんに感謝して使っていきましょう。グランドレベルが1上がりましたね。ありがとうおばあちゃん。おばあちゃんって本当にいいよね。特別な存在だよ。マネージャーも可愛いけどおばあちゃんも可愛いね。全員可愛いわ。俺含めて全員可愛い。あ、俺は違うね。俺は違う。しゃあ5月。5月もフルスロットルだ。練習試合申し込み来ねえかな。また来てね、能力上げたいんだけどね。やっぱ信頼度、一郎と川崎、そしておかわりくんの信頼度を上げることだね。ん、じゃないと試合で活躍してくれませんからね。どうしようかな。誰進めよう。うん、じゃあ大抜きでいいかな。えい、一芸に奏でた選手が多いよね。ピーマン高校はフォーク特化型だったりナックル特化型だったり、そういう選手が多いんだよ。もっとね、なんかバランスよく作りてんだよな。これ俺が下手くそってことだよね。要するになんかね、お、なんか一芸奏でたやつが多すぎてモヤモヤするんだよね。それじゃダメなんだよ。もっとこう綺麗にね、バランスをよく、見栄えよくやっていかないと。それならやっぱ難しいね。もっと強くならないと。お、変化球が上がったかな。進化の方向、方向レベルが上がったね。うん。しゃ、あー、これ一郎でいいでしょ。えい。一郎、まあ、スカウトに進めなくてもプロ行くけどね。どっちにしろ。絶対行くと思うけどね。しゃ。いいね。キャプテン。キャプテンはやっぱキャプテンらしいことしないと。キャプテンらしいことしないキャプテンとかもういらないからね。それキャプテンじゃないから。キャプテンじゃない何者かだよ。よくわからないやつだよ。さて、5月ももう終わりですか。ガチャガチャうるせえな。ガチャガチャうるせえ。おー、まただ。宮下の外野手の守備範囲が限界まで。よし、これでも外野手の方もね、問題なく守れるようになりましたね。外野手適正が二重丸になったのかな。どうしようか。あー、止まれないな。何もないます。止まるのはちょっと怖いが、まあいいでしょう。いいことが起こるか、悪いことが起こるか。悪いことは起こらなくていい。いいことだけ起これ。どうだ。おー、いいね。テレビに出演とかどっちでもいいや。 OB が出演したらしいですね。そんなことより活躍しろや。聞いてねえぞ、お前が活躍した情報。全然聞いてないからね。その後がどうなってるかわからないっていう。さて、6月やってまいりました。夏の甲子園、県大会まであとちょっとですね。1ヶ月ですか。イチローはどんな感じ、強くなってる。肩力、よし、肩力が いいの49来てるね。なら次、このままでいいね。とにかく今、どうしよう、肩力。いや、パワー上げていこうかな。これ肩力自然に置いといても多分 D 行くと思うんで、とりあえず D 行ったら OK。とりあえずはね。そして、やべ。ぷわー、ひどい。実にひどい。お前は何とも言えない選手だ。最低限肩力を鍛えてくれ。守備力なさすぎるだろ。代打でも使えんわ。いくらなんでもね。で、塚田もミートアップ。パワーも C 欲しいな。パワーアップといこう。望月もパワーアップ。宮下お任せ。あ、外野手できるようになったんだよね。外野手でも使っていかないと。外野手で使うためには最低限の肩力が必要になってくる。肩力だ。川崎パワーが全然アップしてないような感じするが、まあいいでしょう。今のまんまでパワーを鍛えていこうと思ったけど、補給もちょっとまずいな。ショートで使うならばちょっと補給能力低すぎる。あの、のの、間違った間違った間違った。違う違う違う、そんなのしなくていい。呼吸アップ、うん。そしてモンマミート、ババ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 、うん、このまんまでいいかな。でサードの選手肩力アップ、全然アップしてないな。お前ら練習してる？1年生の能力全然アップしてないけど。してないでしょ。嘘ついてるよね君たち。絶対してないわ。サボってるわ。
全然強くなってないもん、これ。ふざけてるね。おにぎりくんはこのままパワーアップを鍛えて、こいつもこいつもこいつも OK。スタミナアップ。スタミナの方は上がってる感じが全くしないんですが、おたくらどうなっとんねん。お前ら何しとんねん。やっとんか、ちゃんと。ふざけんな。なかなかふざけんな。OK。とりあえずはこれでいいでしょう。ちょっと能力の方は全然上がってないんでショックですね。さて、プロ野球 OB の元へやってまいりましたね。おーおー、めちゃくちゃ上がってる。なにこれ、すごい上がってるよ。パワー2とか上がってるね。おー、止まらない、止められない。どこまで続く、わわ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 わ、止まらない。なにこれ、やべえ、すげえな今の。えい、あ、若すぎのスロースターターがなくなったね。いいぞ、やはりプロ野球 OB 素晴らしすぎるね。今んとこいいこと続きすぎだわ、怖えわ。この後なんかすごい悪いこと起きそうだね。怖すぎるよ。まあいいや、今は喜んでおきましょうよ。その後のこととか考えるな、ピーマン。今現在を見ろ、今を見据えろ。過去なんて見る必要ない、過去未来なんて見据える必要がないんだ。見る必要がないからね。さて、練習効率マスに止まりましょう。6月、ちょっと雨降ってるのが痛いね。6月はバケツ使った方がいいかな。練習効率下がるね、これじゃあ。あー、グランドリブルが下がった。最悪。43、何が壊れた。あ、ティーバッティングが壊れたのか。マジで購入していかないとね。じゃあね、ちょっと、バケツ使っていこう。これね、これこれこれ。雨の日、練習効率、効果をダウンするんだよね。カットする、ダウンをカットするんだよね。でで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 で、4マスで指立て伏せ。OK。一郎誕生日おめでとう。ただ野球で活躍してくれよ。誕生日も祝ってやりたいが、活躍しないと祝えないぞ。怒るからね。よろしく。関係ないからね。一郎だろうが誰だろうと、活躍しない生徒に対して俺ものすごく厳しいから。パン買ってこいとか言うからね。パシリにするからね。監督がするっていうね。バレたらすごい問題になるね。全国ニュースで取り上げられるわ。よっしゃ。試験、あー何？あ、4マスだったのか。あ、俺敵に2マスかと思ってね、青マスに止まるのかと思ったら違ったね。あー、うちミスだね。あー、グランドレベル落ちた。最悪39か。複数のプラン？何？あー、上だろこれ。うわ、待て、アイコン1がない。アイコン1マス来ねえかな。とりあえず上行きましょう。まあ、アイテムで下げれるんでね、そちらの方も使っていくのはいいかと思いますが、アイコン1来ないか。来てくれ、頼む。どうだ、来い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 。あー、能力上がりまくり、いいね。止まらない、止められない。アイコン1、よっしゃー、励ます、来たね。試験は、あー、成績の悪かった一郎、オーマイガー、練習効率下がった一郎、勉強しとけっつったのが、しろや勉強するとき、しろや。よっしゃ、特殊能力つけていきましょう。一郎、川崎、どっちか来い。川崎来たね。よっしゃー、1年の川崎が来ました。ただ学習力が低いので覚えにくいかな。何にしようかな。チャンスメーカー、やっぱリードオフマンとしてはいるよね。粘り打ちもいる。どれもね、ちょっと難しいかもしれませんが、粘り打ち、追い込まれてから強くなる男、いいね。粘れ。2番バッター、球数を稼がないとね。よっしゃー、ナイス。この3年間は川崎はもう2番として使っていくからね。一郎の後ですよ。川崎は喜んでるだろうな。俺一郎の後じゃんって、すごい喜んでると思うよ。合宿ですか、いいでしょう。7月は合宿。甲子園大会に出場すれば3年生もこの合宿に参加することができるんですが、出場できなければ、もう3年生はこの合宿に参加することはできないのでね。え、何、磯部が来たの。あ、懐かしいなこいつ。めちゃくちゃ最初の方の OB 選手だよね。プロに行ってないんだ。じゃあ選手、宮下の性格どうしようか。お調子者、受け入れよう。熱血男、熱血男は確かね、パワーとか総力とかに伸びやすくなるんだよね。そうだそうだ、多分合ってると思う。いいね。で、走り込み、これで OK。 うわー、何もないマス続くな。ちょっと選んだの失敗だったか。あ、公式大会が見えてますよ。1回戦目、当然勝っていきましょう。強い高校と当たらないことを祈りましょう。当たったら終わりだわ。絶対負けるわ。1回戦目から負けるとか最悪すぎるでしょ。いやいや、勝つからね。今季も2年連続甲子園大会出場するからね。うわー、前評判 B だ。東南高校か。いやでもね、逆に言うとこれ勝てば甲子園大会の出場がほぼ決定だからね。逆に言うとね、
こいつらさえ倒せば勢いがつく。でも倒さなければその時点でもう終わりだからね、夏。悲しすぎるでしょ、そんな夏。嫌だよ。そんな夏で終わり方したくないよ。思い出が何もないっていうね。よし、じゃあまずはオーダー設定を組んでいきましょう。夏の公式大会のね。うん。あ、これじゃないね。起用設定だ。ベスト、オーダー設定ね。まず、リードオフマンはイチロー。イチローはセンター起用でやっていこうかな。守備力は、うん、この中では一番高いね。わあ、おにぎりくんパワー A 来たよ、みんな。これ見て能力もやばいでしょ。ピーマン高校が誇る最強のスラッガー選手、できたかもしれないね。よし、おにぎりくんは4番。塚田は3番ね。川崎2番。ショートで固定。よし、この辺固定ね。固定。宮田も固定。で、望月、今泉。セカンドがしょべえな。セカンドいないね。ベンチメンバーは、いや待て、キャッチャー入れとこうか。怪我のあれもあるんで、キャッチャー入れましょう。はい、お前 OK。これで OK。しゃ、その他の選手はちょっと外れてもらおうかな。一回戦目はこれで臨んでいきます。負けは許されない。負けていい試合など今までなかったからね。当然この試合も当然勝っていきますよ。負けられません。さて、7月突入ですね。公式大会をプレイする前に、まずは練習指示をしていきましょう。これで3年生は最後になるからね。あ、もう、今更、制球力アップでいいかな。で、植竹。こいつは、パームを鍛えようかな。最後変化球を磨け。自由にやるんだ。で、菅原、フォークが今んとこいい感じでついてるから、うん、このままフォークを鍛えていこうか。下川、このフォークを鍛えてるね。いいぞ。いいね。勝つもこのまま育てていこう。笠原、まだスタミナの方はついてないね。この辺はこのままで OK。この辺もこのままだね。肩力アップ。肩力全然上がってねえな。全然だね。OKOK。あー、じゃあもう最後パワーアップでいいか。もう宮田もこれ3年で引退ですからね。藤山、お前ももうこのままパワーアップ。2年生ですかね。ここは2年生。おにぎりくんパワー A の80来ましたからね。下木。よし、菅沼とりあえずパワー来たんで、肩力上がったんで、とりあえずパワーアップといこう。んで、下木は肩力アップこのまま。で、門馬。しょべえな、お前ら。実に能力がしょぼい。ん？補給が来たんで次はパワーを上げていきましょう。パワー F の35。さすがにパワーがなさすぎるぞ、川崎。OK。OK。矢部も OK。一郎は、OK。このままパワー。うん、パワー。よし、これで OK ね。いや、待て。最後にこいつパワーにしとこう。OK。これで OK ですな。さて、公式大会依存でいきましょう。前評判 B のかなりね、強い東温東高校ですか、南高校ですね。難しい戦いになることは分かってる。そんなことは分かってるんだ。でも勝つ。みんなよろしくね。おお、川崎くんが不良グループに絡まれてた生徒を助け出したみたいです。いいね。川崎とかいう、もう、ヒーローだね。漫画の主人公だね。やばすぎる。さすがだ。ただ、それだけじゃ俺は許されないからね。あ、何？疲れが溜まった。試合で活躍してくれないと。今日の注目選手。川崎に注目したいが、ちょっとね、これ大事な試合なんで、信頼度の高い、今泉で行きましょう。川崎はちょっと信頼度低いからね。さて、相手はかなり強いよ。かなり強いけど、負けられない。負けたら本当終わりだからね。夏、何の思い出もないまま俺終わるからね。栄冠9スペシャル。1時間経たないまんま終わっちゃうかもしれない。現在録画時間34分来てますね。さて、負けられない戦い。2年目の、7年目の夏がやってまいりました。甲子園大会出場を目指して頑張っていきましょう。うわ、いきなり3点マジか。あー、でも2点取ってるね。いいね。やっぱ打撃力自体はこっちも負けてないよ。素晴らしいわ。行こう。今泉。ホームランでいいぞ。どうだ、強い当たり、いったか、落ちたね。ナイス、ツーベース。うわー、シングル、ここまで飛んでシングルか。走力なさすぎるだろ、お前。ひどいわ。3対2。とりあえず同点、もしくは勝ち越すこと。ここでちょっと同点に追いつかないと厳しくなってくるね。ミート対応、積極だ。今泉、うわー、すごい打球。うわー、2打席連続怖いな。よし、1、2、か。これは本物だったね。大抵こういうのって三振になるケースが多いんだけど、違ったね。藤山、ここで信用できないバッターがやってきたな。能力はゴミだからな。よし、とりあえずゲッツーだけは避けてくれ。頼むぞ。
進塁だ。うわー、ゲッツーだー。絵に描いたようなゲッツー。正面打つかね。うわー、もう最悪だな。センスが感じられないね、センスが。頼む、大抜き打ってくれ。ここでヒット、よっしゃー、逆転のツーランホームラン。ナイス、ピッチャーなのよく打ってくれた、素晴らしい。ただまだまだ4回ですからね、十分逆転される恐れもありますから。どうだ、うわー、同点か。4対4の同点になりましたね。今4対4、今泉ここでホームラン期待しようか。引っ張りがアイコン5あるんで、ここはもうホームラン狙いでやっていこう。かなり強いからね、アイコン数字。うわー、ここは引っ張ったか、ファーストゴロ。まずいぞ、点取られるなよ。よしよし、なんとか守りきってるね、今んとこは。ここで3番塚田、ラッキーボーイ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 、チャンスがついたね。いやー、もうここが強心対応でしょ。一発だ、一発の野球でやっていこう。爆発力はある、チャンスもついた。どうだ、どうだ、よっしゃー、落ちたね。これは間違いなく入ったか。うわー、惜しい、フェンス直撃。1点入るか、1点入るか、無理か、入らない。くそー、くそー、1点。いや、まだわからない、おにぎりくんがいるからね。ここで闘魂、闘魂、闘魂、闘魂ね、パワーアップ、逆境もある、プルいった、タイエース、オーマイガー。おにぎりくん、勝負は決まった、打ってくれ、頼むぞ。どうだ、どうだ、あー、何してんの。ここでセンターフライとかあかんって。うわ、ノーアウトランナー一塁、まずいな。ここで打たれたら全部がパーになるね。伝令でしょ、褒め殺す、いけ、褒め殺して殺すんじゃない、本当は殺すなよ。うわー、まずい、ここで負けられんぞ。ゲッツーでしょ、どうだ、うわ、ファボールあかん。綺麗な当たりはライト前ヒット。何してんだ、本当にひでえな、ひでえよ、抑えてくれよ、頼むよ、すごく盛り上げろ、守備力補給、よし、これでだいぶ強くなったね。さっきはアイコン数字が1だったからしゃあないね。ゲッツー取れるかな、走力速そうな感じだけど、よし、いいぞ、三振取ったか、藤山取って、ここはゲッツー取れず、守備能力が低いのが出てしまったね。福岡、打率3割7分9厘か、すごすぎるね。いや、もうこれは外野前進でいいでしょう。もう、次のイニングで逆転といこうか。もう1点はしゃあないわ。とにかく1点で抑えること。これを重要。あー、川崎取れない、惜しい、あかーん、1点取られた。シングルヒット、抑えられんぞ、これ。ピッチャー変えていこうか。顔抜きありがとう。防御率5点台。もう来なくていいからね。お前はもう来なくていい。もう来るな。二度と来るな。もうお前を使うことはない。もう使える試合がないしね。そもそもこれ負けたら。これ負けたら終わりだからね。どうする、頼む。ここでなんとか抑えてくれ。ピッチャーだからね。おい、危ない、ファーボール。あかんよ。わーお、ピッチャーにヒット。お前たちは何を練習してきたんだ、何のためにここまで練習してきたの。ピッチャーにヒット打たれるためにやってきたの。そうならば帰ってくれ。俺の意思とは違ったね。俺はお前たちをここで抑えるためにね、ゼロで抑えるために作ってきたのに、ピッチャーにヒットを許す、最悪だね。ここはゲッツー取れないんですよね。守備能力は本当に低いからね。まあこれはもうしゃあないんですけど、とにかくまだ2点ですから、3点ともなればもう絶望ですね。負けはほぼ確定と言ってもいいでしょう。はい、3点目ですね。ありがとうございます。もう信頼した俺がバカだった、俺の選択が間違ったね。もうこんなゴミどもし、もう信頼したのが間違いだった。損したわ、返せ、俺の信頼度全部返せ。もうお前たちはもう来なくていい。もう二度と顔を見せるな。泣け。帰って泣け。もうグランドで泣くな。地獄へ落ちろ。はぁ、野球の神様はいるか、ピーマン高校に現れるか。現れてくれたら俺的には嬉しいが。強心対応。下位打線は期待できないからね。やっぱこの今泉に決めてもらうしかないわ。三振かな。はぁ、高く打ち上げた打球は、スタンドインとはいかず、ライトフライ。惜しいなぁ、あと一伸びだね。あともう一伸び足りなかった。
こいつだよ、今日閉殺打打ちやがってバカ野郎。あそこで閉殺打打たなかったら今日勝ててたぞ多分。よし、一入間いいね。次ピッチャーか、ピッチャーの上竹か。どうしようかな、替えのピッチャーもまともなのいないしな。お前に任せるしかないね。固め打ち、チャンスメーカー、チャンスがついたね。頼む、打ってくれ。まだ3点だからね。うわー、これはどうだ、落ちるか。ライトオーバーとはならない、ライトフライだ。やはり守備能力も高いね、相手の高校。さて一郎、あ、一郎右バッターなのか、左に変えないとダメだね。オッケーオッケー、頼むぞ一郎、ここで打ってくれ。急成長、今日ノーヒット。リードオフマンとしてはダメダメすぎるよ。打ってよ、どうだ。うわー、これはサードゴロ、アウト。あと2アウトでピーマンの夏終わり。あ、川崎も右なのか。あ、これも変えていかないとね、左にしないと。どちらとも左でいかないとね。川崎打ってくれ。うわー、もうお前ら大好き、イチローリスペクトはいいんだよ。そこでイチローがサードゴロ打ったからお前もサードゴロ打つみたいな法律ないからね。そんなルール自分で作らないで、川崎。よっしゃ、どうだ、切れるかな。もう最後思い出作りに一発打ってくれ。7年目はホームランで思い出を飾ろう。1、2間素晴らしいね。もう今季で引退ですからね、この選手。確か引退だったと思う。おにぎりくん、最後とどめの一発入れてくれ。まだ諦めないか、いや、まあ、どうかわからんけど。もう決めろ。よっしゃ、いったか。あと一伸び足りない。はい、ピーマン高校の夏が終わりました。7年目はあっさり1回戦負け。もう情けないですね。ひどい、ひどさだけが目立った試合だね。ピッチャー陣7点取られる。もう大抜きは来なくていい。お前ら2人来るな。もうピッチャー陣はゴミすぎるね。来なくていい。お、一郎の能力上がったね。ふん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 。ふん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 。信頼度も上がった。いいだろう。もういいよ。これからそうだよね。私たちの夏終わったからね。うん。あー、次期のキャプテンか。いや、もうこれはおにぎりくん決定ですね。一択ですよ。よっしゃ。あ、このマネージャーさん、引退か。あー、悲しいな。熊坂引退ありがとう。3年間よく頑張ってくれたよ。よく土もくれたしね。はい、そして可愛い可愛い黒滝よろしくだよ。先輩の意思を受け継ぎそうだ。育成方針か。機動力重視でいこう。ミーと走力、こちらを上げていくことを集中していきましょう。えい、しゃあ頑張っていこうかな。もう負けたもんは仕方がないですから。まだ秋の大会が残ってるんで、まあ、負けていいよ、むしろ。ねえ、もうこんな奴らと野球したくないし、俺、一郎と川崎と野球したいからね。ムネリンと野球したいから、よろしく。あんな奴ら引退して当然ですよ。来なくていい。もう二度と来るな。俺の前に来る必要がない。俺の前に立つな。不愉快だ。実に不愉快だ。その顔面殴りたくなるわ。さて、あー、進行アイコン。いいね。じゃあ、青松で体力回復いこうか。やっぱ、投手、いや、まあ、しゃあないね。運が悪かったね、今季の夏は。前評判 B の高校といきなり当たったからね。みんなの野球が上手くなるように。うん。そんなので上手くなるのかい。ねえ。そんなんだったら普段から練習しろや。なんだよ。神頼みってなんだよ。何それ。神に頼らなきゃお前ら何もできねえのか。ふざけんぞ。よし。とりあえずね、まずは川崎と一郎を左利きにしましょう。左打ちですね。どちらとも右利きになってましたね。練習機材。うん、どうしようかな。打撃マシン。だいぶ傷んでる。まずいな。ちょっと待てよ。え？練習機材メンテナンスに出しただけでみんなテンションバリバリ。おかしいだろ。どうしたんだよ。そんなのでテンション上がるのか。お前らのテンションちょろいね。なんかなかったっけアイテム。練習機材を良くするの。あ、ないね。あー、マジか。魔法はめちゃくちゃあるんだけどね、これ。こういうのも一郎とか川崎につけていかないとダメですからね。よっしゃ。どうしようか。素振りでいいか。ハードル。素振りでいいね。うん。何もないマスが続くな。おお、菅原の弾道が1上がった。えい、ナイス、下木よく頑張ったな。スカウト評価が高まった。ミスしてたらお前の母ちゃん呼んで説教だ。もう説教、お前のどんな教育してんだって全部説教だからね。よろしく。しゃ、学力上げてくれたね。できれば一郎、川崎の学力を上げてほしかったのが本音だが、まあ上げてくれたことで俺は満足だね。うん。そんなのでテンション上がるんかい。試合の時テンション上げろや、バカ野郎。ちょっとね、甲子園出場した翌年は1回戦負けっていうね、どえらい落ち方だよね。
あれは何だったんだ、核変だったんかって言われてるよね、絶対過去の高校から。あれまぐれだねってなんか奇跡の連続でいけたんだねって絶対言われてるわ。奇跡じゃないということをこの秋の大会で見せていきましょう。今回はもう運が悪すぎた、前評判 B だからね、そら無理ですよ。さて合宿がありますから、この合宿でね、大幅ん一郎だったり川崎その他の選手を強化していきましょう。特殊能力もたくさんつけていかないとね。まだ一郎何の特殊能力も持ってなかったよね。よっしゃ、川崎はチャンス A 持ってるからね、チャンス A 持ってる川崎をちょっと2番で使うってよくよく考えるとかなりもったいない気がするが、まあいいか、今んところはそんなこと考えずにやっていこう。いやでももったいないな、ちょっと川崎の使い方考えていかないとね。川崎3番の方がいいかな、いいよね。一郎出塁、2番バント、3番川崎チャンスで打って一郎ホームイン、最高の流れだね。一郎が出て川崎が返す2番はサブ2番はモブキャラだけどねもうサブバントに徹してもらうよ。あ、こういうちょっといいかもしれないね。まあいいや、とりあえず合宿やっていきましょう。キンコンカンコンじゃねえんだよ、キンコンカンコンじゃねえ。あ、今日はピッチャー多めですか。そうですね、じゃあピッチャーならばピッチャー系の特殊能力、緩急、リリース、どうだ、つくか、つかねえか。あー、つかないね。合宿1日目、特殊能力はつかず。さーて、今日はバッター多めですね。ピッチャーもいるね。ならば、三塁の選手ですからね。何がいいだろう。うわ、大した能力ねえな。ねえな、本当に。あ、これでいいか、ストレッチ。つくか。あー、つかないね、これも、マジで。一個もつかないんですけど、これいじめだよね。完全いじめだよね。ちょくちょくいじめ入るよね。おにぎりくん。おにぎりくん高速チャージ。バント練習でいいかな。つくか。うわー、つかないのか、これもうマジで。一個もつかねえじゃん。何この運のなさ。ひどすぎないかい？じゃあマシン打撃。これでいいでしょう。うわー、これもつかない。誰もつかない。一郎と川崎も出てこねえし。あ、ようやく一郎来たね。一郎来たならば、やっぱこれでしょう。ベースランニング。盗塁。内野安打つけ。内野安打つくか。月崩し。うわあ。ちょっとひどすぎるね。止まりまくってるんで、もしかしたら今回これで終わりかもしれない。次止まったらちょっと今日はやめた方がいいね。パソコンくんが出れてくれないね。なんでこんな下りまくるんだろう。よくわからない。やっていこうか。次こそ止まらないと思う。さて7月やってまいりましたね。8月ですね。まずは練習指示で一郎と川崎の打席を変えていきましょう。今現在右投げ右利きなので、まずはどこで変えるんだっけ。打席変更、左打ちに変更ですね。そして川崎も同様、ちょっとか、打席を左打ち、これで OK ですね。ん、これで右投げ左打ちになるね。オッケー。そして3年生がいなくなったのでね、この2年生1年生でまた P1 高校の新たな新エースを作っていかないとね。まずは菅原、こいつで決定かな。次の新エースは、うわ頼りねえ新エースだな。特殊能力何もないって、ひでえなひでえな。とりあえず球速を上げよう。で下川も、うん、変化球の方はついてきてるね。どんな感じ今。ああ結構いってるね。また変化量4になるかもね。次は塚本、お前もスタミナだな。お、最低限のスタミナついたね。若すぎ、いいね。じゃあ次は球速アップに取りかかろう。お前も球速アップに取りかかろう。そしておにぎりくん、素晴らしすぎるねこの能力で。とキャッチャーがもう水上しかいないので、この能力を、守備力をまずは鍛えていこうかな。ちょ、キャッチャー1人のみか、まずいな。サブポジで1人つけた方がいいかもしれないね。この水上がいなくなったらアウトだもんね、我が子。余裕でアウトだよね。試合できなくなるよね。どうしようかな。で、菅沼。ミートアップといこうか。ミートアップ。弾道だけが上がっていくっていうね。パワー27で弾道3って意味ないでしょ。なんだよ。ポップフライ上げまくるだけじゃねえか、お前。フライ上げまくりじゃねえか。で、うわ、全然能力上がってないな。ミートアップでいいかな。今現在機動力アップなのでね、ミートが上がりやすくなってるので。よしよしよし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 。
守備力上げよう。矢部君、守備力がなさすぎるぞ。実に守備力がない。不愉快が。さて、これにて終わりでいいでしょう。8月もフルスロットルで頑張っていきますよ。練習試合申し込みアイコンカードが来たので、こちらの方を使っていきましょう。もしかしたら試合中に先ほどのように止まることがあるかもしれない。ちょっとひどいね、今日パソコン。栄冠9スペシャルやってるのに。空気読んでくれや。パソコン頼むよ。練習試合申し込みですね。どの高校？全部、そこそこですね。じゃあ、戸辺水産高校でいいでしょう。オッケー。ちょっと負けちゃって我が子の評判下がりまくってるのでね、これじゃあまた弱小に戻るかもしれないので。うわぁ！負けたら特殊能力マスいけるのか。なんでよ、最悪勝った方に普通行くでしょう。あるでしょう。なんで負けた方に特殊能力マスがあるんだ。これ負けないとしちゃいけないからね。勝つと強制的に上ですから。選べてほしいよね。勝てたらどっち行けるかっていうの。ひどいわ。いじめだわ。オーマイガー。最悪だね。いやいや、負けたいけど勝たないとダメですから。これ以上ほんと我が子の評判下がるとどえらいことになるからね。弱小にまた戻るとか最悪でしょ。嫌だよ、そんなの。あー、1年生の練習効率が下がったおかげ、下がったけど、グランドレベルと練習機材の耐久度が上がったね。メリットもあったがデメリットもあった。1年生の練習効率を下げるな。みんなでしよう。あ、川崎の打席が変更されたね。左打ちに変更されました。さて、本日練習試合やっていきましょう。今日張り切ってるのは、あ、一郎いるね。じゃあ、注目選手は一郎、君に決めた。信頼度はまだ低いからね。さて、あー、オーダー設定組むの忘れてたな。じゃあ、先ほど言った通りね、これ、一郎を1番、2番にモブ、3番に川崎だね。チャンス A ついてるから。そして、4番おにぎり。うん、こんな感じでいいね。水上。やべ。矢部もつか。矢部守備力低すぎるからな。やめた。これでいいでしょう。さて、勝つぞ。負けられないぞ。練習試合。3年生がいなくなって大幅戦力ダウンしたんですが、まあ、ここからまた新たなニューピーマン高校を作っていかないとダメですからね。3年生のことは忘れよう。あんなやつ忘れていいんだよ。いなかった頃しよう。さて、練習試合。戸辺水産高校ですね。うん。今日の注目選手はイチローですから、イチローはまだ左打ちになってないね。まだ右打ちだね。お任せでいいかな。リードオフマンとしてはまずは出塁をしたいとこ。よーし、来たか。これはうまく捉えたが、ファールゾーンに落ちた。三振あかんよ。あー、セカンドゴロ、1打席目。打ってほしいね。一郎ならば打たないと。ノーアウトランナー一塁、このチャンスか。ここで流し打ちでいいかな。流せ。ミート対応で流すんだ、一郎。当たらない。当たる気配がない。うわー、見逃し三振やめろて。一番嫌いなアウトななり方なんだよ。ふざけんな、一郎。おお、水上来たね。ものすごく打ちそうな体型、そして顔してるね。打率1割台でホームラン50本くらい打ってそうな顔してるな。しゃ、打ってくれ。あー、捉えた打球はファーストゴロ。ゲツーか。ゲツーではないね。ファーストはセーフ。宮下、かっこいいな。アニメに出てきそうなね。ものすごくいいやつそうな感じ。キザだけどいいやつみたいな。よっしゃ、行こう。まずは1点入れていこうよ。まだ1点も入れてないからね。よっしゃ、パスボール。ランナー2塁へ行くか。よーし、セーフだよね。危ねえ、ギリギリかよ。これでギリギリって嘘んでしょ。はい、捉えた打球はサード抜けましたね。これヒットだよね。エラーではないね。よっしゃ、1点入りました。まずは先制点。1点だけじゃ満足はできないからね。森下、一郎みたいな顔してるな。お祭り男を使ってチャンスメーカーチャンス、固め打ちがつきましたね。ならば流し打ちで、これでいいでしょう。チャンス強くなってるからね。森下は初めて使う選手かな。公式ではまだ使ったことなかったかな。1年生だからね。捉えた打球はサード真正面。どうだ、アウトか。アウトダメ。ここで打てず、ここで打てない選手は我が子にはいらないんですよ。打ってこそいるんだ。いらない選手は使わないからね。打てない選手は使っていかないからね。さあ、流せ、一郎、打て。よっしゃーが、これは切れる。バカ野郎、期待だけさせてアウトになるんじゃねえよ。どうだ、捉えた打球は、一、二遊間抜けない。一郎、ここまでノーヒット。出る気配がない。おにぎり、ツーアウトランナー一塁三塁。きたー、ここで決めてもらおう、おにぎりくん。君の自慢のパワーを見せてくれ。窓ガラスは当然割ってもよかですよ。どうだ、よっしゃー、捉えた打球はそのままフェンスの、はい、ライン上ですね。これはホームランですからね。ただ、普通の球場だとホームラン扱いにはならないかな。フェンス直撃になるかな。よっしゃ、熱血使ってこのピンチを抑えてくれ、菅原。
ピーマン高校の新エースとなるのはお前だぞ。ちょっと髪型おかしいけどね。そんなんじゃ多分甲子園大会出場できないと思うけど、高野連に止められると思うけどね。さて、ショート川崎取ってセカンド投げて OK。 このピンチをなんとか抑えました。1点もやらないからね、よろしく。ノーアウトランナー1塁2塁、このチャンス、ここで菅原か。いや、ここは送りバントでしょ。次一郎だからね。送れ、なんとか当てろ。どうだ、うわー、ダメ、ゲッツーか、これ。危ねえ、ゲッツーは免れたが、おい、何してんのよ。バント決めて。そして一郎、今日はノーヒットだからね、急成長を使っていこう。ここで打てば経験値めちゃくちゃ得られるからね。頼むぞ一郎、受け、打て、よっしゃーが切れるんだよな。これは捉えたが、スタンドインとならないよね。フェンス手前だ。一郎が打てない。打てない一郎は一郎じゃない。ふざけんな、ラッキーボーイ。ガスマスクしてるよ、この人。怖えよ、何者だよ。強振対応で流し打ちでいいかな。逆方向の打球が伸びるんでね。よっしゃ、が落ちない。最悪。最悪。最悪。わあ、ワンアウトランナー一塁三塁か。このピンチどう抑える。菅沼、菅原ね、ここまで抑えてくれてありがとう。そしてここも抑えてくれ。真ん中に球がいってるな。よし、犠牲フライには持ってこいだね。一郎の肩でもこのランナーを刺すことはできないでしょう。肩力全然ないからね。はい、1点入って4対1。まだ点差はある。焦る、まだ焦らなくても大丈夫。菅沼、ここまで球数は100球。ありがとうさん、よく抑えてくれた。じゃあここはピッチャー変えて、下川、君に決めた。抑えるんだ。すごい髪型してるね。こいつも声ありに止められるわ。絶対止められるね。外野前進。で、緩急重視。緩急重視。緩急重視。オーイェー。抑えろよ。えい、素晴らしい。よく三振取ってくれた。さすがね。変わった髪型してるけど、さすがね。変わった髪型してるやつっていいピッチャーだから。さて、下川、ここまで16球か。うん、どうしようかな。1年生のピッチャーも出していこうか。うん、経験を積ませるという意味で出していきましょう。ちょっと打たれる可能性もありますけどね。まあ練習試合ですから。で、すごく盛り上げろ。えい。話通じてんのか？ちゃんと聞いてた？今の。しゃ。緩急重視。えい。うわー、捉えた打球はセンター前ヒット。わかんねえ、これ。多分ボコボコに打たれるパターンのやつだ。失敗したな。やっぱ2年のまんまでよかったね。無駄なことってしなくていいと思うんだよね。強心臓、タイピンチ、打たれ強さ、うん、これで私は強くなる。また一つ強くなる。低め中心だ。ゲッツー来た。ゲッツーでしょ、これは。ゲッツー以外はありえない。えい、ゲッツーでツーアウト、あとワンアウトだね。よく取ってくれた、素晴らしい。あとは自由に投げてくれて結構でございますよ。結構結構コケコッコというわけで OK。 イエーイ、三振来ました。はい、ゲームセット。練習試合無事4対1で勝利です。勝利です。勝利です。えい、えい。最高だね。気分は最高に気持ちがいいね。おにぎりくんのホームランも見れたしね。ただ、イチローがノーヒットなのは痛すぎる。信頼度も全然上がってないね。川崎もそんな上がってない。ひどいな。全然上がってないね。もっと上がってもいいでしょ。もっと上がれ。もっと上がれ。頼む。ペッパーでまずはアイテムをもらいに行こうかな。OB が続くね。いいね。えいえい。お、一郎の打席が左打ち変更されましたね。じゃあスケジュール見直しでちょっと変えて、アイコン1来い、アイコン1。しゃ、食事会来たね。これを踏んでいこう。えい。なんで食事会やって能力上がるんだよ。どういう原理だよ。教えろ。飯食って能力上がるんだ。ずっと飯食ってろ。バカ野郎。バカ野郎。オッケー。プロ野球 OB、能力上げてくれるか。悪いことは起きるなよ。よし。テンション上げてくれたね。たまに悪いこと言うからね、苦労話聞かされるっていうね。てめえの苦労話聞いたとこで何があんだっていう話ですけど。 OK、 一郎が左打ちになったので練習指示を出してミートの方を強化、いや走力強化といこうかな。川崎も同様、走力をちょっと C にしようか。走力 C、 走力強化に励みましょう。でここはどうしようかな。3マス進んで練習効率マスへレッツゴー。ダンベルを使うんで、でーす。 OK、やっぱ一郎、川崎とも走力がある選手ですからね。あー、ダンベルが壊れた、最悪。グランドレベル一気に37下がったね。ふざけてるわ。壊れないでしょ。なかなか壊れないもんを俺は購入したつもりなんだけどね。最悪だ。絶対に壊れないダンベル作ってくれよ。ね。100万でも買うわ。よっしゃ、どうしようかな。注目、菅沼でいいかな。
ね。対してしょぼい菅沼くん、お前の評価を上げたとこでね、プロに行って活躍できるかといえばノーなんですよ。2年目には戦力外だ。お前みたいな選手はいらない。そんな選手いらないね。しゃあ、お褒めのお言葉。宗教だろそれ。宗教的な、そんなのあんの、ええかんない宗教的ななんかあんの、怖えよ。そんなゲームやりたかないよ。ああ、甲子園大会に出場していれば今頃は甲子園行ってたかもしれないんだけどね。あ、今頃大会やってますね。ただ残念、今年は7年目は1年目で1回戦で敗退だったんでね。ちょっとやっぱね、悔しさだけが残ってるんだよね。うん、中、どれにしようかな。水上でいいか。えい、パラッパッパッパーじゃねえんだよ。なんだパラッパッパッパー。マクドナルドのやつか。パラッパッパッパー、アイムラブニーじゃねえんだよ。ふざけんな。よっしゃ、素振り。8月ももう終わり。次は9月の秋の県大会が残ってますからね、公式大会。こちらの方も2回戦勝って秋の地区大会に行きましょうよ。公式大会と地区大会はまた別々なんだね。別々の大会なので、秋の公式大会で2回戦勝たないと意味がないですから。じゃないと地区大会に出場できないんでね。よっしゃ、占いか。占いどうしようかな。行こうか。性格変えてもらおうかな。どうしよう。うん。選手の性格。菅沼。したたか。入れよう。何？クール。クールってなんだ？スタミナ、あ、コントロールが上がりやすくなるんだっけな。その辺ちょっと忘れたけど。性格がしたたかからクールになりましたね。はい、夏休み8月も終わり、9月ですよ。秋の夕日に照る山も虹ですね。おいえい、カモン。さて、能力は、うん、球速の方は上がってるね。145は欲しいね。145まで頑張ろう。で、下川、お前は変化球の方はちょっと上がってないな。フォークが変化量4来たら別の能力上げていこうかな。うん、で、塚本、スタミナが40になったね。ならば君も球速アップ。うん、他、お前らも今は球速アップだね。最悪でも135以上はないとね。ダメ。変化球も欲しいとこだけどね。で、キャッチャーの水上は、守備力はアップしてないね。そんなにアップしてない。おにぎりくんはパワー A の83来ましたね。S の99まであとちょっと。できることはできるのか。できることは、多分無理でしょう。多分ね。OK。うん、しもぎ、お前能力しょべえな。いつ見てもしょべえな、お前の能力。全然強くなってないね。練習やってないでしょ。サボってるかわかるからね。ね、やってるかやってないか見たらわかるんだから。バカでしょ。バレとるよ、してないの。ずっと。で。あー、しょべえな、全然上がってないじゃないか。お前らほんと練習してる？ちょくちょく突っ込みたくなるような選手が何人もいるね。絶対してないでしょ。サボってるよね。うわ、グランドレベル下がった、最悪、悪いこと続くね。なんで？いじめだよね。俺何も悪いことしてないぜ。神様、何ですかこれ。何ですかこれ。俺何もしてないぜ。まあ、学力も上げていかないとね、特殊能力の覚えが悪かったりしますからね。学力が高いと特殊能力はかなり覚えやすくなるので、そこのとこも重要なんだよね。野球だけが全てじゃない。勉強もできないと社会では生きていけないとのことですよ。OK、緑マスに止まりましょう。9月の6日、あ、公式大会が見えてますね。勝たないとね。秋、夏1回戦負け、秋も1回戦負けというね、そんな不名誉いらないからね。夏負けたけど秋は勝つ。夏制せなかったけど秋は制する。お願いしますよ。ここで負けたら俺鬱になるわ。ふざけんな。俺を鬱にしたいのかこのゲームは。勘弁願って。今治、うわー、マイホバシ、これもまた強いとこだね。レベルで言えば中堅ですよね。うわー、マジかー。これも結構1回戦目運が悪いというかね。また強い高校との対決になりますが、まあ戦いになった以上は仕方がない。オーダー設定組んで戦っていきましょうかね。とりあえず川崎3番だね。川崎3番でやっていこう、うん、ピッチャーに不安を覚えるんだよな。バッター陣はやっぱり爆発力があるので、まあ、その気になれば点は取れるんだけど、いつでもね。不思議な変化ボール、何これ。なんか不思議なアイテム手に入れたね。ちょっと見ていこうか。不思議な変化ボール、初めて見るアイテムだよ。あ、これか。うわ、変化球一つ覚える、めちゃくちゃいい能力じゃないですか。マジで。あ、ランダムなのかなこれは。残しておきましょう。天才選手、投手バージョンが来たら使っていこうかな。で、起用設定で組んでいこう。
まず、一郎はリードオフマンね。うん、一郎。いや、待て川崎リード、いや、いや、川、一郎だね。うん、一郎リードオフマン、2番、下木。足が速いからね。で、3番、川崎、4番、おにぎり、5番、藤山。藤山、5番、水上、6番、宮下、7番。うわ、こいつしょべえな。矢部の方がいいんじゃない？これならね、守備力は、うん、矢部の方でいいね。矢部8番で入れていきましょう。うん。これで決定。とりあえずこれで、7年目の秋の1回戦を臨んでいきましょう。勝てるかな？いや、勝つんですよ。勝てるかなじゃね、勝つんだ。勝つ以外はありえない。負けていい試合などはない。何度も言わせるんじゃないよ。何度も言わせるな。シャイコ前評判しいね。うん。今日の注目選手。全員、一郎でいいでしょう。うん。全員1年か。マジで？リードオフマン一郎。ちょっとね、ヒットが出てないけどね。なかなか打てないヒット。リードオフマン出塁してくれないと話にならないぜ、一郎。塁に出てくれ、頼むよ。打率1割切ってんじゃないか。2割切ってるよね。さて、秋の県大会。今治学園ですね。前評判し。さて、今日の注目選手は一郎なので、一郎でプレイしていきましょう。ちょくちょく噛むね。なのでも言えてなかったね。さて、まずはヒット1本。あっさり三振ダメよ。捉えた打球、捉えてないね。おお、どうだ。あー、足が速ければちょっとランナー出塁できたか、できてたかな。まだ0-0か。1点取らないとね、まずは勢いをこっち持っていかないと。一郎頼むよ。塁に出てくれ。捉えた打球は、エラー。どうだどうだどうだ。うわー、間に合わなかった。あとちょっと。うわ、3点取られた。終わった。はい、秋も負けです。秋も負け。一郎が打ってくれません。1点も入りません。助けてください、皆さん。何ですかこれ。うわー、真正面、一郎ノーヒット。練習試合を合わせるとこれで何打数、7打席連続凡退か。打てないな。そして3点だからね。いや、でも3点ならまだ逆転はできるからね。とりあえずこの3点で抑えること、これを重要、これ重要。ここで打たれてアウト。よし、サード取って、えい。とりあえずこのピンチは抑えました。おにぎりくんがいるからね。しゃ、ノーアウトランナー一塁、来たよ。ここで水上か。6番水上、熱血でしょう。ミート対応、積極お任せ。あ、待て、これは慎重打法でいいね。ボールが2つ来た。あー、ダメー、ゲッツーだ。あ、ゲッツーは免れたが、ワンアウトランナー一塁。あー、もうここでどんな打球打って、最低限進塁打くらい打てや。とりあえずミート対応、積極でいいでしょう。ボール、ストライク、ボール。捉えた打球は落ちるか、落ちろ。これはライトフライ。これも落ちない。最悪だ。やべえ。やべえは本来右バッターですけどね。サクセスのやべえは。よっしゃ、ラッキーボール。おい、あるかもよ。阿部の、やべの、ツーランホームラン。広角打法はそれくらい優秀だからね。どうだ、どうだ。捉えた打球はそのままスタンドインか。落ちた、ナイス。やべ、ここで打ってくれた、素晴らしい。次は1番一郎だね。1番、あ、違う、菅原か。うわ、ピッチャーの菅原どうしよう。いや、ここで変えよう。代打だね。あ、モンマ代打丸ついてる。ならば君でいいでしょう。君に決めた。シャイコモンマ、ここで打ってくれよ。ヒゲの色どうなってんだよ。髪ピンク、ヒゲ青ってどういうことだよ。に似合ってると思ってんのか。全然似合ってねえよ。不自然だ。よっしゃ、どうだ、落ちないやー。うわー、もうここで、ここで打ち上げるかね。もうお前もいらないね。何が代打丸だよ。代打適正ゼロだよ、お前みたいな人間は。はい、今日一郎は3打数0安打、すべてサードゴロですね。流し打ちが全く抜けないっていう、全部サード真正面だからね。頼む一郎、この回なんとか塁に出塁してくれ。また打ち上げて凡退。この前の一郎は最初から大活躍だったけど、この一郎違うね。全く打ってくれないね。さて、秋の公式大会もこれにて終わりになりますよ。あと3つのアウトです。それで同点もしくは勝ち越しに追いつけなければ、ならなければ負けです。よっしゃー、おにぎりくん決めるとこは決めるね。素晴らしいホームランですよ。これで2点差。まだ逆転はできると俺は信じてる。延長戦に入ったらちょっと厳しくなってくるかもしれないが、まずは同点に追いつくこと、これが重要。
頼む、打ってくれ。流した打球はナイス。これあるよ、これドラマ的展開あるよ。明日今日よりも好きになれる、溢れる想いが止まらない、今もこんなに好きでいるのに、見明日ここで打てや、ここで打てない選手は我が校にはいらないよ、イエイエイ、カモン打てよ、打てよ、あるぞ、わーお、ゲッツーか、やらかした、もうこいつ出ていけお前みたいな、もんあいつはホス決めた、もう決めた、あいつは試合で使わない、もう決めました、もうイラッときたわ、ここでゲッツーとかバカでしょ、もう野球のセンスないから帰った方がいいと思うよ、地元帰れや、お前もありがとう、お前も打たないってこと分かってたからね、はい、これでもうそんないらない、そんなヘッドスライディングいらないから、そんな感動的なね、どう見てもアウトでしょ。無駄なことをするんじゃないよ。そういうのは無駄な行動って言うんだよ。思い出作りのためにね、するんじゃないよ。気持ちの悪い、本当に。はい、今日は負け。川崎は今日は3打数2安打、4打数2安打に対して、イチローは4打数0安打。ひどすぎますね。おにぎりくんの一発もありましたが。はい、ピーマン高校の夏の、夏じゃない、7年目の大会が全て終了いたしましたね。はぁ。前年はな、甲子園にも出場して、甲子園にも出場して秋の地区大会も勝って、行って、すごい勢いに乗ってたのに、その次の年全部1回戦負けっていうね。まあこれはもうしゃあないですね。やはり黄金時代の3年生がいなくなったのが痛すぎるね。一時期は強豪校まで上り詰めた3年生はもういないですから、しゃあない。また作っていかないとね、そういうチームを。負けた以上は仕方がない。ただ俺は決めた。もう森下は使わない。宮下ですね。あいつもう大嫌い。俺はもう一回も使わないからね、あいつよろしく。そこそこ、飛べすりさんとやろうか。練習試合やっていきましょう。やられてないけど、倍返しだ。八つ当たりといきましょう。食事会だ。体力回復。パクパクじゃねえんだよ。食いすぎだろ。考えろ。そんな金持ってねえんだよ。ちょっと遠慮しろや。お前ら遠慮っていう2文字知らないね。遠慮しろ。試合になると遠慮するんだよね。ゲッツー打ったり三振したり。誰に遠慮してんだ。遠慮する相手間違えてんだ。俺に遠慮しろ。バカ野郎、ふざけんな。おにぎりさすがキャプテンとしては素晴らしいホームランもよく打ってくれてるしね。ここまでおにぎりはどんくらいホームラン打ってるんだろうな。選手データで見ていこうか。おにぎりくんの通算成績は、おお、やばいね。通算17試合で打率4割台か。4割0分6厘。ホームラン8本で打点が27打点。公式では、6本のホームランですね。秋の県大会では1本のホームランですね。先ほどの大会ですね。公式で6本、すごすぎるね。やばいわ。おにぎり S の99行きたいね。ただちょっと負けが続くからね。これ勝ってたらね、いろんな大会に出場できて、能力の方も当然上がっていくんですけど、負けてしまったんでね、これもしかしたら S の99いかないね。てか、いかないよね、どう考えても。あと1年で15上がるわけないでしょう。さて、まあ練習試合頑張っていきましょうよ。あー、じゃあ今日の注目選手は川崎でいいでしょうか。うん。川崎も注目、あれは低いですからね。信頼度はまだ1年生なのでね、信頼度を上げていくこと優先でやっていかないと。こうやって試合で使って活躍すると信頼度とか上がっていくんでね。負けが続いてますから、また練習試合で勝って我が校に勢いをつけていきましょう。お、ワンアウトランナー一塁。ここでチャンス A がついてる川崎か。ミート対応積極でしょう。ボール。おー、これは捉えたが、ファルゾンか。おー、どうだ、一二間抜け。あ、エラーエラーエラー。川崎走って。ナイス、相手のエラーを待ってワンアウトランナー二塁一塁。あ、2点取ったね。2点取ったが2点取り返されたか、マジで川崎、じゃあまずは3番。この回のリードオフマンとして塁に出てくれ。あー、簡単に2ストライク。見逃し三振あかんよ。はい、強烈な打球。一郎とは違うね。もう上下関係上回ったね。変わったね。川崎が上に立ちましたよ。一郎ほんと打ってくれないからな。うわ、3対2負け取るやないか。ツーアウトランナー二塁。まずいな、なんで負けてんの？ピッチャー頼む、抑えろや、お前ら。なんで抑えないの？ピッチャーのくせに抑えないって、もうピッチャーやめた方がいいんじゃねえか、お前。地元帰れ、もう。変な髪型しやがって、ふざけてるわ。
似合ってると思ってんだから恥ずかしい。これが恥ずかしいとこなんだよね。さて、チャンスの強い川崎、ここで打ってくれ。パワーアップか。ならば、ここはちょっと積極でやっていってもいいかもしれないね。うわー、捉えた打球は、これは切れるな。パワーはそんなないからね。ホームランいけるか？フォアボールでもいいぞ。よし、ここは選んでフォアボール。素晴らしいね。ここで4番おにぎりですよ、皆さん。どえらいやつが出てきました。負けてますからね。フルヒッターがついたならば積極でいきましょう。頼むぞ、おにぎり。一発ドカンと決めてくれ。よっしゃー、ナイス。さすがね。信頼度も高いですから、ここぞという時にホームラン打ってくれるね。素晴らしい当たりだ。はい、これで逆転ですね。5対3。ワンアウトランナー1塁か。2塁ね。ピンチだ。どうする？緩急重視といこうか。はい。はい。取れた打球は、ファースト。よーし、アウト。これで2アウトだね。もう最、いや、1点はやらないね。もうこんなとこで1点やってたまるか。すごく励ませ。ハゲを励まそう。行こう。そして緩急重視。緩急重視、緩急重視。おいえ。どうだ、どうだ、セカンド、藤山、取って。えいー、この回失点は許さずですよ。素晴らしいね。よく抑えてくれたよ。うわ、また守備か。うわ、ノーアウトランナー2塁。これまずいな。どう抑える？頼むぞ。ここで抑えてくれよ。また打たれたらお前許さんぞ。さすが2度目はないぞ。オッケー。3度目だね。よし、素晴らしい。もうコースギリギリのとこ決まってるね。コントロールがいい証拠だよ。コントロール自体はそんな良くないんだけどね。本番で頑張るタイプだから。ね。P1 高校そういう選手多いからね。本番になると本気出すから。どうした？おい、コントロールいいって褒めてんだろ。バカ野郎、お前何してんだ？いきなり何してんだ？ふざけんな。的確に助言する。よし、コントロールアップ、急速アップといきましょう。この回だけはなんとか抑えねばね。緩急重視。緩急重視。緩急重視。うわー、1、2遊間。綺麗に抜けたね。芸術だよ。もはや芸術、アートだよ。現代アートだよ。抑えられないじゃないか。何をしているんだ？頼むよ。何してんの？ガチで。いや、ここは速球。速球でいいね。で、緩急重視。うわ、まずい、危ない。えい、ファールゾーン切れたね。よし、三振。ゲツゲツゲツ。ガスマスク。うわー、もう具だったな今。誰だ、セカンドか。今謎の具だりがあったな。もう最悪だ。今絶対抑えられてるよ、普通の守備ならば。普通の守備をしてたならばね。普通の守備してないから抑えられなかったんだよ。よし、よし、とりあえず同点は防ぎましたね、この回。5対4。ただピンチは変わりなく。まずいな。ここで川崎、先ほどフォアボールを選びましたね。ここはもうお任せでいいでしょうかね。自由に打ってくれ。塁に出てくれ。あー、ここはセンターフライですね。1点差を争う試合ですね。負けられない。うわー、ノーアウトランナー1塁のこのピンチでやってきた。菅原まだいけるかな。かなりの球数投げてるけど、ちょっと信頼してみようか。送りバント。おお、すごい、すごい飛んだね。バント成功か。あー、バント成功だ。あー、これバントシフトの諸君だったな。失敗したわ。どうしよう。伝令、あー、もう変えた方。いや、まだいけるね。まだいける、大丈夫。菅原そういう男だから。よし、よし、追い込んだ。ならば1、2週間にヒットを、はぁ、はぁ、ですよね。信頼した俺がバカだった。もういい。お前は信頼しない。もう帰れ。自己嫌悪落ちろ。お前みたいなやつはもう二度とうちの高校に来るな。もう門をまたぐな。門よりあっちに行け。出ろ。今から出ろ。服脱いで出ろ。全裸で帰れ。さて、お前は違うということを見せてくれよ。下川、ここではアウト、アウト、アウト。アウト以外はありえないよ。アウトオブアウトだ。おいえ。頼むよ。三振でもいい。うわ、川崎取って。ゲッツは無理か。ゲッツは、よし、ゲッツ、ナイス、素晴らしい。川崎よく、ナイス守備。ナイスだよ、ほんと。ここで1点取られてたらどえらいことだったからね。宮下、あ、そうだ、こいつ変えるの忘れてたな。干す予定だったんだけど。もう一度だけ信頼してもよかですかね。さっきは思いっきしやらかしたけどさ、あそこでお前が進塁で1本、なんとか1本打ってれば、勝ててたかもしれないんだけどね。もう一度信用しよう。したバカだった、俺がね。宮下が打って宮下に取られるっていうね。同じ名前の選手に取られて、そして、先頭バッターが宮下。なんだこれ。なんだこれ。いや、同一人物多すぎるでしょ。よっしゃ、抑えろよ。エース、ナイス、素晴らしい。まずはワンアウト。
ツーアウト行こうか。ツーアウト目簡単に行こう。打たれて、打たれるな、打たれるな。そんな綺麗に一遊間に抜けるもんかね。少し考えろ。引っ張りシフトをすればいいんじゃないでしょうかね。よく引っ張られてるんだからさ、よく抜けてるんだから引っ張りシフトをしろや。なぜしないのか、したくないのか、できないのか、どっちだ、教えてくれ。その答えはお前しか知らんからね。俺は知らん。よし、あとは、あ、ファーボールか今の。アウトじゃないのね。お、まずい。頼むよ、何してんのお前。おいおいおい、よし。うわー、もう負けだこれ。ダメだ、もうひどいわ。弱すぎ。何これ、ゴミそのものだね。あかん、負けたわこれ絶対。頼むよ。もう練習試合はあれないんでね、延長戦がないんで、とにかくこの9回さえ抑えれば勝ちですからね。嫌な予感するんだけど。フォアボール、はい、1点入りましたね。5対5。ああ、あと2つアウト取ってれば勝ててたのに、あと2つ取ってればね、まあ、取れないって分かってたけどね、正直。ああ、無理だろうなってことは大体察してましたけど、うん、無理でしたね。案の定無理でした。もう信頼しない、もうバカは。無視。もうあいつもホス。ピッチャーがゴミすぎ。帰れ。地獄へ落ちろ。二度と俺の前に現れるな。さて、矢部くんありがとう。グランドの魔物ですね。これ使っていこうか。これ使ったことによりもう勝利は確定ですよ、皆さん。ありがとうございます。矢部が決めるんかい。まさかの展開。矢部のさよならホームラン。なんじゃこれ。これ矢部が仕組んだ罠だな。これわざと打たせたな、あのピッチャー。矢部が全部持っていったね。ははは、サクセス9回。オーマイガー。ひでえわ。全部仕組んだ技だ、罠だね。オッケー、能力の方は上がりました。信頼度の方は全然上がらないね。しゃあない。上がらないのなら仕方がない。今回はね、栄冠9スペシャルは、3月卒業式までプレイしていきますので、入学式はね、この栄冠9では実況しません。また次回の実況でね、新入部員の方を見ていこうかなと思いますので。3月までフルスロットでやっていこうよ。塚本、やんちゃ。何しよう。熱血男、いいね。パワーに伸びる選手になったか。ふんふんふん。じゃあ一気に5マス進んで青マス行こう。あ、9月も終わりですね。まだ10月、秋は続きますよ。秋の夕日に、照る山もみじ。で、まずは変化球。そして、あ、変化量が3になったね。4になったね。ならば、ちょっとスタミナを鍛えていこうかな。D に欲しいわ。D、いや、コントロール。急速でいいかな。急速アップといこうか。で、塚本。やんちゃ。うん。今のまんまでいい。急速を伸ばしてくれ。よし、最低限の急速がついてきたので、次は変化球を覚えていこうか。落ちる球。いや、右変化の球だね。右変化持ってんのか。ならば、斜め変化のカーブ。でいいかな。左投げのピッチャーですよね。カーブでいいね。そして、笹森。お前も変化球を取ろうかな。変化球は何にしようか。斜め変化の球持ってるんで、逆方向の斜め変化でいこうか。で、水上は守備力。お、ついてきたね。ならば次は肩力アップといきましょう。うん、おにぎりくんは現在パワー86ですね。まだまだパワーアップしますからね。藤山、菅沼。お前ら全然上がってない。見てたらわかるわ。練習してないでしょ？ね。で、川崎は総力が C になったので、ミートを上げていこうかな。で、宮下。お、肩力ついてきたね。ならばお前もミートアップといこう。1年生ですからね。まだまだ伸びしろはありますから。やべ、よく打ってくれるよね。ちょっとやべ、個人的に右打ちにしようかな。うん、サクセスのやべは右打ちですからね。そして、一郎。おー、全体的に能力上がってるね。このまま総力アップといきましょう。総力も C にしていこうか。ミートも現在 C の67ですからね。いい感じで育ってるよ。素晴らしい。体育祭が見えてるね。どうせ活躍しねえんだろ。うちの高校がね、うちの高校の選手がね、体育祭で活躍してるの見たことねえや。全部ドベとかそういうのばっかだからね。野球部が活躍しないでどうすんのよ。で、どうしようか。2マスでフォームチェック請求。うん、いいね。OK。えいー。お、矢部の打席が右打席に変更されましたね。あ、割かし早かったね。すぐ変更されたね。あ、練習試合申し込み来たね。OK、じゃあ体育祭の後にまた申し込んでやっていきましょうよ。また勝っていかないと。
勝って我が校の評判&信頼度を上げていかないとね、いろいろ忙しい。じゃあフォームチェックで一気に体育祭まで行きましょう。ウェイ、動画撮影時間1時間超えましたかね。もう1時間超えてますね、多分。現在1時間10分くらいだと思いますので、ちょっとね申し訳ない、中盤あたりでグダグダありましたけどね、もしかしたらまた動画止まるかもしれませんが。じゃあ練習試合申し込み、えい、どの高校、中堅とこ行こうかな。負けるとちょっとデメリットがあるが、勝てばメリットあるからね、行こう、中堅で行こう。大丈夫、全然問題ない、勝てる勝てる、うちの高校なら勝てるよ。土曜日ですか、土曜日の俺はちょっと強いぜ別に強かないけどね、そんな強かないけど。中堅に勝てばね、ちょっと我が子の評判も当然上がりますしね、強い相手高校と戦えば信頼度もかなり大幅に上がるので、ちょっと期待できるね。ちょっとね、今日の注目選手におにぎりくんが来てほしいんだよね。おにぎりくん来ねえか、信頼度も高いしホームランめちゃくちゃ打ってくれそうなんだよな。どうだ、あー来ない、今日も、あー一郎と川崎両方いるね、どっちにしよう。一郎でいいか、一郎一郎、やっぱ愛すべき一郎ですよ。さて今日もこんな感じのオーダーメンバーでやっていきましょう。相手は中堅高校、強い相手だね、あの秋の大会で負けたくらいの相手だよね。強いが勝つ、勝つが強い。 OK 行こう、練習試合だ。まずは一郎、塁に出ることが大切だ。打率1割6分7、1割5分8厘、一郎じゃないじゃんお前、誰だよ、何度も言わせんな。一郎ならば打ってくれるんだ。ボール、ちょっとここはね積極じゃなくお任せにしていこうかな、うん。よっしゃー、取れた打球は、うわー切れるのか、惜しいなー、あーセカンドゴロ、惜しかったな。あ、1点入ったね、こっち先制点を取りました。中堅に対していいね、打撃力では勝ってるからね。これピッチャーではどうなんだっていう話ですけど、投手力ではね。よっしゃー、捉えて打球はそのままスタンドイン、えい、一郎久々のヒットがホームランですね。ピーマン高校に入って初のホームランですよ。まあ、今季1号と言っておきましょうかね。いいね、高校1号。お、ツーアウトランナー2塁1塁、このチャンス、急成長を使って経験値を上げていきましょう。で、頼むぞ一郎、ここでも打ってくれ、チャンスだからね。まだまだ追加点入れていかないと。どうだ、この打球はあと一伸び足りないな。ここでは打てず、レフトフライ。おにぎりくん来たー、あと1本打てば高校通算10本目か、逃げた突入だね。打率もちょっと3割8分と落ちてますけど、4割あったんですけどね。頼むよ、打ってくれよおにぎりくん、信頼度は高いからね。捉えた打球はセカンドゴロで進塁だ。ここでは打てずですか、あかん、熱血だ、パワーアップ、いいね。そして藤山お任せ、自由に打ってくれ。うわー、後ろに打つな、バカ野郎。前に打つスポーツじゃ。あー、どうだ、一二塁間。うおー、来た、ありがとう、神谷いるようだ。はい、追加点の3点目ですね。貴重な、相手のエラーにより得点ですよ。これはありがたいね。ちょっと、負けてもおかしくないからね、この試合。よしよし。とりあえず今のところゼロで抑えてる。ナイスピッチング。素晴らしいね。流し打ちで最悪進塁打といきましょうか。どうだ、当てれるか。あー、ここ当てれないね。見逃して三振。そしてここで一郎、今日はホームラン1本ですね。ほんと久々一郎が打ってるとこ見たわ。頼むよ、ここでも打ってくれよ。どうだ、マルチヒット、あー勢いがありすぎたな、勢いありすぎてレフトライナーですかね。おっしゃー、ここまでゼロ、まだピッチャーでプレイしてないね、すごすぎる。ラッキーボーイ、ラッキーボーイ、やべえ、行こう、ハイボールヒッター。もうこれはちょっと強心対応でお任せでいいかな。高めの球めちゃくちゃ強くなってるからね今。おー、捉えた打球は、やべえな、やべえ、なんでこんな打つのこんな育ててる予定なかったの、めちゃくちゃ打つね、使って正解だわ。さてどうしようか、うん、ここはね経験を積ませる意味で代打を出していきましょう。門馬ですね、先ほどは全く打ってくれませんでしたが、代打で打ってくれないとどうするんだ。闘魂パワー、逆境プルヒッター、いいね、タイエース、これは一発ドカンと狙いに行ってもいいんじゃないでしょうか。プルヒッターがついたからね、当てれば飛ぶよ。はい、抜けました、三遊間、素晴らしい、追加点の5点目ですかね、4点目、ん、5点目ですね、合ってるね、最高だだだだだい。ここで我らのイチロー、もうお任せ、自由に打ってくれイチロー。どうだ、おー抜けない、イチロー今日ホームラン1本のみか、チャンスで凡退は痛すぎるな。
さて、2アウト、2塁1塁、2塁3塁ね、ラッキーボーイ、広角打法、オーマイガー、広角打法か、逆方向すごい打球が伸びるよ。どうだどうだ、うわー、ファーストゴロ、シェーシェー、直球だ、シェーで、今日はピッチャー変えていかないとね、投手、下川、君に決めた、行こう。1年生はまだちょっと危ないね。中堅で相手に出すのはちょっとピンチすぎるわ。さて、先頭バッター今泉、うん、能力がしょぼいからね。速球中心引っ張りで低め中心、おう、後ろに飛ばしてどうすんだ、抑えろよ下川、わあ、引っ張りシフトがだとなったな、出塁だ、ヒットだ、最悪シングルヒット、これでワンガンノーアウトランナー一塁か、うわ、今のちょっと引っ張りじゃなかったら取れてたね、うわー、ミスが目立つ、伝令行こうか、伝令で、すごく盛り上げてこい、頼むよ、失点はあかんよ、失点はあかんよ、言わなくても分かってるよね、下川くんなら言わなくても分かるよね、防御率 1.29 の男だもんね、よし、高く打ち上げた打球、スタンドインか、違うよね、ほう、危ねえ、あとちょっとでインするとこだったよ、やめてくれ、勘弁してくれよ、死ぬとこだったわ、あとちょっとで死ぬとこだったわ、緩急重視、どうだ、よし、川崎取って、投げて、はい、勝利、中堅相手に無事勝利ですよ、ピーマン国はそこそこですからね、上の相手に勝つことができたね、これぞ下克上だ、よっしゃー、信頼度も大幅上がったんじゃないかな、ほら見て、能力も上がってるでしょ、信頼度の方はあまり上がってませんが、やはり上がりますね、相手が強い高校ともなれば、おにぎりくんのパワーが現在 A の87か。S まであと3か。いいね。しゃあ、フルスロットルでやっていきましょう。元気に楽しくね。ウェイ。あ、ドラフトがありますね。ピーマン高校から今季は何人の生徒がプロ野球に行くでしょうかね。そこが気になるとこだね。ドラフト。あ、でもどうだろうかな。あのね、セーブし忘れによりペナルティがめちゃくちゃ食らったんで、これによってめちゃくちゃあの選手のスカウト評価が下がってるんですよね。なのでその辺がどうなのかは分かりませんが、今季も 2,3 人は行くんじゃないでしょうかね。シャア能力上がりまくり、いいね。ヘイ、選手の性格やべ、打ち気、いや、これ変えない変えない、打ち気はものすごくいいからね、打ち気はグランドの魔物とかが使えるようになるから、これ変えない方がいい、打ち気は残しておいた方がいいよ、絶対に、グランドの魔物は本当にいいからね、負けてる状況でもあれさえ使えば本当10点差の状況でも負けるかも、勝てるかもしれないからね、それくらい素晴らしい能力、打ち気は絶対消さない方がいい、何度も言うよ何度も言うぜ、俺はしつこいぜ、 OK、 さてドラフトやってまいりました。プロ野球選手はピーバー高校から出てくるのか、7年目、花が詰まった、はい、2021年のドラフト会議、第1回希望選択希望選手いない、2回いない、3回目、いない、4回目、いない、5回目、おお、来た、はい、東京ヤクルトスワローズに塚田が5番目の選手として選ばれました。おお、横浜に望月、いいね、6回目、ああ、今回は2人のみですね、おめでとう、まあ今回も出たからいいね、うん、よっしゃー、2人か、2人いれば十分だ、最高だね、このね、作った選手たちもね、いずれオートペナントとかで、ま、回してみたいと思いますので。まあ、とりあえず今、栄冠ラインに集中しましょう。知らん。もうプロ野球選手なんか知らんからね。勝手に行け。興味ねえわ。活躍してくれなかったら興味がない。打ってくれなかった奴らだからね。プロ行ってもどうせ打てずに戦力外通告だろう。わかるね。その展開わかります。さて、誰をおすすめしようか。うん、菅原でいいかな。えいさてと。ひとまず進んで体力回復、文化祭興味がない、文化祭など運動部には興味のない話だが、参加していきましょう。ちょっと特殊能力マス来てくれねえかな。はい、11月突入ですね。まだまだ栄冠ラインは続きます。能力の方は、おお、上がってるね、いいね、上がってるよ、上がってるよ。下川、うん、球速の方伸びてるね。塚本、球速アップ133か、133あれば十分かな。じゃあ変化球の方追加していきましょう。横変化の球ですかね。新種の変化球を覚えろ。うん、横変化を覚えてくれ。違うね。こっちじゃない。スライダー方向だね。こっちだ。で、あ、変化球の方覚えた。何覚えた？スクリュー覚えたね。シュートか？スクリュー覚えたね。そして、
ああ、H 進化覚えた。いいね。ならば早速その進化を鍛えていこうよ。変化量1では使い物にはならへんで。ならへんで、よろしく。で、お前も、こちらですね。こちらスクリューを磨いていきましょう。そして水上、おお、守備力の方がついてきたね。いいね。な、次は補給アップ。いいやれば最低限はあるからね。わー、でも、おにぎりくんも守備力が低すぎるね。DH でしか使えねえぞ、このレベルだと。さすがにね。さすがに低すぎるわ。何この守備能力。菅沼、総力の方上げていこうかな。で、しもぎ、お前もミートアップ。いや、総力、ミートでいいかな。いや、総力といこうか。足特化選手になれ。サードなのに足特化という意味不明だよね。絶対いらないでしょ、足。で、川崎、ミートがあとちょっと C になるね。やべえは、このままミート強化といこうか。よく打ってくれるよね、やべえ。練習試合のサヨナラホームランもそうですが、先ほどの試合もヒット打ってくれましたからね。何なんだろう、なんでこんな打ってくれんの。打たなくてもいいのに。別にそんな打たなくてもいいよ、やべえは。って思ってたんだけど、意外にもいいとこ持っていくからね。それに一番驚いてるんだけど。うわぁ、何もないわ、続くな。11月、寂しすぎるでしょう。枯葉が散るように、何もない。あー、グランドレベル36に下がった、最悪。えい、練習効率上がってくれたね。よかった、よかった。どうしようかな。何もないマス止まるのはちょっと怖いが、まあ走り込みでいいか。頼む、ちょっとなんかいいマス来いよ。マスオさんお願いしますよ。唐突に出てきたマスオさん、何者だよ。なんか急に出てきたね。急に俺の頭の中、マスオさんっていうワードがポンって出てきたね。はぁ、頼む、出てこい。んー、いますか。何もないマスが続く、勘弁してくれ。嫌だよ、止まりたくないよ。何が起こるかわからないんだもん。わからないって怖いよね。怖いもん。あー、クキー、もんまテンション下がった。嘘、危ねえ。わーお、経験値、あ、こういうこともあるんだね。こういうパターン初めてだ。こういうちょっと怪我する場合もあるんだね。栄冠ない、なかなか怪我しなかったんで、しないのかなと思ったら、そうじゃないね。やっぱするね。しっこます、一気に。鼻詰まりがひどい。何、鼻なんか入ったのかな、虫入ってんのかっていうくらい鼻詰まってんだけど、何これ、辛いわ。鼻詰まりほど辛いもんはないよね。悲しくなってくる。下川のテンションが上がった、知らん。宮下のテンションが知らん、お前ら。お前、試合で活躍することを覚えろ。全然しねえな。何回も言わせんな。ね、何回も言ってる。頼むから試合で活躍して。お前らのそのもうテンション上がった情報どっちでもいいから。ね。試合で活躍してテンション上がるなら、いいね。いいぞいいぞ。俺もテンション上げていくぜってなるけどさ。レアなカード手に入れてテンション上がったら知らねえよ。どっちでもいいや。お前のプライベート興味ないからね。どっちでもいい。聞きたくも知りたくもない。耳塞いでよ。次から耳と目塞いでよ。おお、川崎16歳ですか。いいね。川崎はほんとよく活躍してくれるからね。イチローを超えちゃうね、これはもう。イチローファンですけども、イチローを超えましたよ、川崎は。お、シュートの変化量が1上がった。素晴らしい。来月は合宿もありますからね、12月。の、複数のパターン。これどっち行くか、上行くのもあり。いや、待てよ。上はちょっと地雷っぽいな。OB 選手たしいるかに見せかけて何もないマスが続くんだよな。これはちょっと真ん中の方がいいかな。オッケーオッケー。惑わされない、無視する。俺は真ん中に行こう。上に行くと実は悪いことが起こるんですよ、多分ね。俺の、うん、やっぱ真ん中でよかったね。真ん中の方がいい。さて試験ですね。もちろんお前らは勉強してるよね。野球だけじゃ世の中生きていけへんで。勉強はどうだ。えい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 、みんな勉強してたね。やべもちゃっかり勉強してたね。あいつ何者だよ。ちょくちょく聞きたくなるわ。あいつ何者なの。勉強してるわ、野球で打つわ。あ、また練習試合来たね。じゃあやっていこうか。ちょっともう動画撮影時間が1時間30分近く経ってますかね。うん、なのでどうしようかな。やっていきましょう。全然やっていきますよ。2時間超えようが関係ないからね。どこしようか。うわ、農業高校中堅か。勝てば我が子の評判が上がるからね。よし、行こう。問題ない。中堅をボコボコにしていきましょうよ。先ほども中堅に勝ったからね。しゃあ。ハードルじゃハゲ。お、上のマス行くと特殊能力マスある。あれ行かないとね。よっしゃあ。いいぞみんな。来たぞみんな。うわぁ、来たー。今日の注目選手はおにぎり。当然でしょう。おにぎりを選ぶんです。決めに決めた。おぉ、イチローの調子もいいね。ちょっと中堅高校難しい戦いになるかもしれませんが、ピッチャーを信じて、選手を信じてやっていきましょうよ。ああ、疲れた。
あー疲れた。ずっと同じ体勢でずっと同じこと喋ってるからずっと疲れてるわ。始める前から疲れてた。よっしゃ、うちのナインが言ってるよ。勝つぞ。うわー、ワンアウトランナー一塁三塁、このチャンス。多分一塁ランナー川崎、誰だ、見えないのか。ダイソー誰、あー、下木と川崎か。いいね、一郎じゃないのね。いや、もうここはやっぱ一発ドカンでしょね。引っ張り、どうだ、よーっしゃ、切れるな。もう最低限犠牲フライでもいいからね、この場合は。1点取ること。はい、素晴らしい。ここ落ちるね。はい、フェンス際、おーおーおお、あ、1点入るか、2点入るか、2点はないか。素晴らしい、おにぎりくん。まずは先制点の1点ですね。タイムリーツーベース。うわ、1点のみかよ、マジで。ワンアウトランナー2塁3塁の状況から CP 打ってくれないの、ふざけてるね。うわ、1対1の同点。おにぎりくん、ここでお前に望むのはホームランのみだ。お前のパワーを見せてくれ。あ、ホームラン2桁打ってますね。現在、高校通算10本ですか。うわ、ここではゲッツーやらかしてくれたよ。痛いね、こういうこともあるからね。うわーお、ツーアウトランナー1塁3塁。うわ、おにぎりくんじゃないのね。菅原か。じゃあ、熱血つけてパワーアップ。で、ミート対応積極でいいでしょう。うわー、初球捉えたが、ファールゾーンに落ちた。よし、待て。ここは積極を取り除いて、お任せでいいでしょう。どうだ、うわー、取られた。やはり中堅ともなれば守備が良すぎるな。まずいぞ、1点取らないと。ワンアウトランナー2塁、このチャンス。川崎来たよ、チャンス A のついてる川崎。おや、熱血でパワーアップ。ミート対応積極だ。流せ。よっしゃー、流した打球はそのままスタンドイン。ウェイー、ツーランホームランです。これで、現在3対1ですね。いいね。そしておにぎりくん、ここで追加点のソロホームランお願いしますよ。おにぎりさん、よろしくね。おにぎり、はいーが、これは切れるんだよな、惜しいな。ちょっと早かったか。うわー、見逃し三振、あかん、外の変化球だね。まずワンアウトランナー二塁か。現在チームは3対1勝ってますけどね、ちょっと怖いね。あ、ピッチャー下側に変わってるね。まずいな、1年生のピッチャーまだ信頼ならないからね、信用ならないから、なんとかこの下側で後の回を抑えないとね。頼むよ。うわ、もう何してんのよ、フォアボールとか嘘んでしょ。急になんだよ、お前ちょくちょく急になんだよ。頼むよ、どうした。うわ、コントロール悪いな。あー、サードも取れない、三遊間。うわー、もうどうする、これせっかく勝ってんだからさ、ここで負けたら最悪だよね。今日の先輩お前だから覚えとけよ、許さんぞ。よしよし、はい、ありがとうございます。スタンドインですね。逆転満塁ホームラン、ありがとう。もうお前は使わない。使った俺がバカだったわ、ほんとな。恥ずかしい、ほんと恥ずかしいやつだよ。下木、おお、今日はたくさん打ってるね。アベレージヒッターついた。君はさ、強すぎるでしょ。オッケー、頼むよ。よーし、スタンドインとはならない。ヒットでいいからね、無理してホームラン狙わなくていいぞ。ミート対応だ。バウンドが強かった分、セカンドゲッツーは免れたね。よかったよかった。そして川崎、先ほどのツーランホームラン見事だった。ここでも打ってくれたら素晴らしいんだけどね。ここで打つ川崎が見たいな。どうだ、ここは進塁だ。ワンアウトランナー三塁となりましたね。ここでおにぎり、今日はツーベース一本打ってるからね。闘魂ついに来た、逆境プルヒッタータイエース、やばいよこれ。これちょっと本塁であるかもね。とにかく1点。いやー、サードライナー何してんの、打てや。打たない4番などいらないんですよ。あかん、5対3点差が広がるな。ノーアウトランナー1塁、このチャンス、ここで打ってくれ水上。待てよ、ツーボール、カウントはこっちの方が有利だからね。あー、ゲッツー、もう絵に描いたようなゲッツー、打つなよ、腹立つな。なんだよその絵にも描けない美しさ、しねえもうバカ野郎。おラッキーボーイ、広角打法か。ちょっと待てよ、流しのアイコンが引きすぎる。お任せでいいか、頼む。あー、ここもサードライナー。はあ、ダメだ、点が入らない。下川、もう今日の先輩はお前だからね、言っとくけど、今日お前さえいなかったら勝てたからね。今日だけお前の存在消したいわ。お前さえいなければもうチーム勝利してたの。ここもボコボコに打たれるかな。もうピッチャーいないのに、甲斐がいないのに。
変えよう。ダメだ、疲れてる。無理してもいいんだけどね。ぶっ壊してもいいんだけどね。残酷なこと言ってますけど、ちょっとイラッときてるんだよね。ほんとあいつさえ抑えてくれたら今日勝ててたぞ。まあ抑えないんだけどね。うん、抑えてないんだけど。頼む。とりあえずもう手は取られていい。会話終われ。早く終わってくれ。よし、まずはファン、ワンアウト。いいね。これ以上の点差を開けば逆転もなくなるからね。この点差だとまだ逆転、さよなら勝ちという展開はあるからね。もしくは同点。延長戦はないからね。セカンド今頑張れた、取れたよね。ジャンピングしたら取れてるよね。なんで行かないの？ピッチャー何してんの？何ピッチャーそこにいんの？ピッチャー後ろ行けや。送球それたらどないすんねん。全然リアルじゃないな。よしよしよし、ゲッツ、川崎取って、で藤山投げて、まあ1点は取られましたが6対3、まだね負けたわけじゃないですから。よっしゃ、行こう。先頭バッターは笹森、もう代打でしょ。ここは代打、あれ、代打送らない方がいいかなこれ。いや、菅沼行こう。調子は悪いがね、足が速いですから。内野安打もあるかもね。右バッターか。究極の思考、お前はここで何をできるか考えてみろ。考えた結果、アウトになったら許さん。考えろ、塁に出ることだ。よし、素晴らしい。この打球はスタンドインかな。フェンス直撃、ツーベースか。シングルヒットね、いいぞ。あとちょっとでホームランだった、惜しいね。でもよくここで打ってくれた。さて、イチロー。イチロー、ここで打たねばどこで打つ。今日は4打数1安打、打率は1割7分9厘。お前はイチローじゃない、ニセローだ。ふざけんな、イチローならばここで打ってくれる。素晴らしい、一二遊間。やはりイチローはイチローだったね。正解、それ、正解。さて、下木、今日は3打数、4打数の3安打、大活躍だが、ここで併殺打を打てば、間違いなく合うかんでしょう。よし。うわー、やらかした、もう言ってるそばからも、打たなくていいって、お前みたいなやつは。言ってるそばから併殺だ。自ら俺フラグ立てたね。バカだわ、俺って。何度フラグ立てするんだよ。はい、ここは、アウト。もうひどすぎるわ。何この残塁祭り、チャンスの併殺だの数。3つ打ったんじゃない？ 1 試合に。イライラが溜まるね。もうボン、三振でいいよ、それなら。三振三振、クソ三振だ、畜生悔しいなで終えれるのに、中途半端にゲッツー打つからさ、打たなくてもいいね。はぁ、これは残念。中堅、自分勝てた試合ですけどね、下川という選手がいなければ勝てましたでしょ。あいつさえいなければね。でも現実問題、あいつは存在している。まあ他校にねポイしたいんですけど、できないんでね。あんな選手捨てたいんですけど、どうにかしてね、なんかはめて大分にしたいんですけど、できないので。まあ、使っていかないとしゃあないね。んー、シュートが強化されたな。シュートが進化、強化されたので、進化の方磨いていこうかな。うわー、変化量、経験値全然ねえな。まあ、しゃあない。いや、待て、ここはスタミナといこうか。スタミナを上げていきましょう。特殊能力何もついてないからね。まあ、キャン、あれがありますから、合宿がありますから、あそこで強化といきましょうか。スタミナが欲しいんだよな。最低限のスタミナを持ってくれ。E ではやっぱダメだね。1年生もまだ使い物にならないしね。変化球覚えたね。シュートか。スライダーね。スライダーの変化を覚えたんで、お前はスライダー強化にハゲゲメ、ハゲハゲメ。オッケー。全然つまんねえわ。よし！最低限の能力はついたね。次はミートを上げていこうか。最低限の守備能力ついたんでね。まあ、D にできたら一番理想的ですが。お、おにぎりくん A の89来たね。あとちょ、1個で S ですね。S 突入ですよ。ウェイ。そしてこの菅沼を打席を左にしようかな。内野安打を。足が速ければ内野安打も増えてくるのでね。左の方がやはり、塁が近いですから。よく内野安打が量産できるね。それがまた野球の面白いところ。でと、下木。走力上がってるね。足上げてどうすんだ。でと、川崎、おー、ミート62来たね。いいね。川崎、ミート C 来ましたよ。で、一郎も、うん、総力 C 来たね。よしよし、いい感じ、いい感じ。このまま鍛えていこうか。じゃ、次、ミート行こうかな。ミートを B にしよう。さーて、12月も一郎、川崎、その他の選手、いろいろと育てていきましょう。もう、信頼度を高めていこう。とにかくもう、チャンスでゲッツー打たれたら、たまったもんじゃないからね、こっちも。最悪な出来事が続くからね。プルヒッターの方、あ、これいいな。プルヒッター、わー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 。おにぎりくんにつけるのありかもしれないね。
考えておきましょう。よし、合宿見えてますね。ここで大幅強化といきましょうよ。ちょっとね、夏の合宿では一つしか特殊能力つけられなかったんでね、一つのみですよ。悲しすぎるでしょ。もっとつくでしょ、本来なら。なのに一つですかね。ね。うん。さて、合宿行こう。12月の合宿全力だ。えい、合宿入りました。一郎と川崎出てくるか。まずは門馬、内野手多めだね。門馬は確か足が速かったので、ここはムード丸、あ、これいいかもしれない。守備連携でムード丸つけ、ムード丸をつけると全体能力が上がるからね。おお、門馬が守備職人になったが、正直守備能力低いんで大してあまり良くはない。さて、藤山、今日はピッチャー多めだね。ならばピッチャーを、これでいいね。総合練習、ピッチャーの特殊能力なんかつけ。うわー、つかないのか。マジで今日もピッチャーか。なコース投げ込み、どうだ。よっしゃ、対左投手 B、 いいね、ナイス、素晴らしい、よくつけてくれた。で、と注目選手、うわー、イチローと川崎来ねえな。今日もピッチャーばっか。ピッチャーいらねえよ別に。んー、メンタルトレーニング、メンタルでチャンスに、ピンチで抑えることを覚えろ。チャンス、調子安定か。で、あ、イチロー来たね。イチロー何する、素振りでいいかな。対左投手つけ。うわー、宮下が流し打ちか。イチローに特殊能力はつかず。そんなのでテンション下げるんじゃねえよバカ野郎、ふざけんな。そんなやつは出ていけ。マネージャーは俺のもんじゃバカ野郎。俺のお前のものかと勘違いしてんじゃねえよ。ねえマネージャー。違います。そんなこと言わないでください。セクハラ発言です。あ、そうですね。やめときましょう。学校辞めることになるからね。栄冠ナイン強制終了ですよ。そんな展開嫌だね。よっしゃ。パラッパッパッパーじゃねえんだよ。マクドナルドの BGM じゃねえか。パラッパッパッパー、I'm loving you. Oh yeah. よし。青マスが続く。選手もたくさんいる。やはり真ん中来て正解だったね。何言ってんだ俺、何の話してんの。なんかよくわからない話したね。あ、12月ももう終わりですね。現在20日。この1年はもう不運な1年だったね。いろいろと。1回戦目から前評判の高い高校とばっか対決。まあ我が校もかなり弱体化したせいでね。まあ前年の選手がいたならば前評判 B でも全然怖さはないんですが、弱体化したのとそれとか重なって、まあちょっと7年目は天才選手とか来たんですけどね。いい選手は来たんですが、ちょっと最悪なシーズンになってしまったのでね。来季はもう幸せなシーズン、スマイルのシーズンを送りましょうよ。さて、プロ野球 OB の元へ行きました。何を教えてくれる？あー、また出た。もう苦労話。お前のもう知らねえよ。もう野球やめろや。そんな無理してやることないからね。なんでお前高校に来て苦労、友達いねえのかよ。苦労話を共通できる友達いねえとか最悪だろ、お前。波切って僕が一番最初に作った選手ですからね。プロ野球に行った選手ですから。多分もう5年か4年くらい経ってるんだよね、作って。あ、この時間の中でね。なので5年4年経ってまだプロ野球の中の友達がいないとかね、ふざけてるよね。どんだけコミュニケーション能力ないんだよ。コミュニケーション能力ゼロすぎるだろ。オッケー、ハゲを励まそう。分岐パスに止まったね。なんかいいの来ねえか。特殊能力マスとかねえかな。あー、来た来た来た。うわー、アイコン数字1か。マジで？あー、うちダメ。いやでもこれ絶対止まらないとね。確かアイテムあったはず。すべての数字を最小にする。1じゃないね。あ、これだ、これだ。オッケー。えい、来ましたよ。全部1にしましたね。これで、1止まっていきましょう。ミートバッティング。下だ。特殊能力マスですよ。ここに止まらねばどこに止まるんだ、バカ野郎。わー、今日の注目選手なんか一郎いねえじゃん。マジで？じゃあ、ピッチャーの水上、下川。なんもないからね、つけておきましょう。カチューン、どうだ？よっしゃー、カチューン見事にしたね。カチューンはいいよね。どうしよう。ここは4マスで進んでいこうかな。全部1マスになっちゃったんでね。なんとか赤マスだけは回避しないと。はい、2021年が終わり、2022年。ハッピーニューイヤー、1月ですね。新たな1年がやってまいりましたよ。まあ、今季はね、いい年ではありませんでしたから。おー、おにぎりくんパワー S90 来たね。このまま99いけるか。弾道も4にしないとね。でもパワーヒーターついてるからいいんだけどね。うん。起用法には強振対応がついてますからね。よっしゃ、ナイス、いいね。
そしてイチローもあとちょっとでミートが B になるね。最高じゃないか。川崎は、ミートを鍛えてる。いいね。守備力ももっと鍛えないとダメだね。ショートだからね。C は欲しいね。C は欲しい。でもまだ1年ですからね。1年でこの能力やばすぎるでしょ。よし。下川ついたんで、急速アップンク取りかかろう。その他の選手はこんな感じで OK かな。水上もミートがついてきたんで、パワー、ホームランバッター系のキャッチャーを作っていこうと思ってるから、よろしく。能力全体的に上がりまくってますね。いいね。下川、水川もいい感じに育ってきてるからね。ミスさえなければいい感じの選手が作れること間違いないでしょうかね。シャー能力上がりまくり、いいね。能力、一郎 B になったかな？おっしゃ !B の70になったね。はい、一郎ミート70代到達ですよ。B の70ね。うん、申し訳ない。カミカミだね。終始グダグダだね。ああ、全部いちますか。指立てでいいでしょう。青マス止まれるね。いいね。いいマスが続くね。えい。で、勉強も時には大事だからね。勉強もしていかないと。学力を上げて。で、特殊能力を覚えやすくしないとね。うん。で、うわ、すごい。外すごい風吹いてる。寒い。めちゃくちゃビョンビョン、ビョンビョン言ってるぜ、外。何事だよ。誰の仕業だよ。怖えよ。なんで吹いてんの？窓ガラス割れねえよな。怖くて仕方がないんだけど。すごい風が吹いてます。今現在、外。すごいよ。ビュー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 言うとるからね。なんか今日悪いことが起きそうな感じ。あー、ダメ！ベンチプレスが壊れて36か32グランドレベルが落ちた。落ちすぎでしょう。空気読めハゲ。そんな落ちなくていいでしょう。こんな人生落ちる必要ないからね。あー、どうしようかな。変化球投げ込みで1マス進みましょうか。ちょっと、あそこ止まろう。あー、まずい。疲れが溜まってる。おにぎり休め。無理することない。お前は無理しなくていい。むしろ練習休んでもいいぞ。参加しなくてもいいね。こいつの場合は特別ですから。特別扱いっていうのは良くないが、高校通算2桁打ってる選手ですからね。それは特別扱いもするわ。他の選手とは違うんですよ。他の選手がね、疲れたって言ってた俺はね、いや無理して練習しろハゲって言いますけど、違う。こいつは違う。特別扱いだ。よし。疲れが取れたね。いいね。疲れを溜まってると怪我しやすくなるからね。怪我されたら溜まったもんじゃない。遠投で。よっしゃ、プロ野球 OB、いいこと教えてくれ。頼む。どうだ。リンチコーチ、さすがだね。コウさん、素晴らしいよ。お、打たれ強さがいいになったね。ほうほう、特殊能力をつけてくれた。さすがコウさんですね。コウさんもね、バランスのいい選手ですから、オール C だったかな？それくらいバランスのいい選手ですからね。この選手がいた時は強かったよ、チームは。結構自信作ができましたからね。キャッチャーと外野手できる選手ですから、二つ揃ってますからね。あ、塚本スライダー方向増えたね、変化量。いいね。おー、止まらない、止められない。能力上がりまくり。どうなってんだ、これ。よっしゃ、学力ありがとうね。で、OB の元、アイテムくれ、アイテム、アイテムさえくれ。もうお前の話は聞かん。アイテムよこした、帰れ。もういい、帰れ、帰れ。春男、バカ野郎、そんなもんどうするんだ。俺は一度も春の大会参加したことねえんだよ。そんなカード持ってどうすんだよ。何に使えっちゅうんだ。お前嫌がらせか。俺に対する皮肉か。ね。お前、春の大会一度も出場したことねえなっていう皮肉だろ。ふざけんな。お前みたいなやつは来なくていい。もう顔も見たくない。顔も見ようとも思わない。で、3マスで、よっしゃ、練習効率マスに止まりましょう。いいね。何？なんて？今なんてマネージャー言ったの？監督、今日は春の甲子園大会の出場校が決まる日です。でも結果をすると選ばれる可能性が皆無ですね。さあ、気にせず。いや、気になるわ。そこまで言われたら気になるわ。言わなくていいでしょ。今日は春の大会あれですね、だけでいいんですよ。ね。うちの高校はとか言われたら凹むだろ。ね。マネージャーも俺のこと責めてるね。俺が悪いわけじゃないからね。打たない奴が悪いわけであって、俺は悪くない。僕は悪くない。言わしてもらうぜ、ベイベー。あ、分岐マス止まりたいな。よっしゃ、おにぎりの、おー、信頼度かなり上がった。これはちょっと期待できるね。信頼度もうマックス来てんじゃねえか、おにぎり。来てるよね、多分。どうだ？おにぎりの信頼度。まだこの一郎川崎は全然だからね。うわ、おにぎりあとちょっとでマックスか。マックスになったおにぎり、打ちまくりだろうな。やばそうな感じするね。さて、分岐マスに止まりましょう。うん。なんか言います、来ねえか。あー、下いいね。あ、下良くない。どうしよう、真ん中が、いや、真ん中、いや、いや、真ん中、いや、下だ下に行こう。正解だったかな？下は正解なのか？はい、2月に入りましたね。栄冠ナインは3月の卒業式までプレイしていくのでね。
あとちょっとで栄冠9スペシャル終わりになります。ここまでご視聴してくださって皆さん、いるのかどうかわかりませんがありがとうございます。引き続き見てね。まだ続きます。まだちょっとだけ続くんじゃ。ドラゴンボール的なね。めちゃくちゃ続いたけどね、あの後。よし !S の91!いいね!パワーアップ。パワーアップ。おー、ミートし。いいね。もう最低限のミートはついてきた。球速を上げよう。150いこうかな。150投げる選手を見てみたいな。その他の選手はこんな感じでいいでしょうかね。ショートか、宮下。が、ショートは川崎がいるから大丈夫だね。外野手。外野手でも最低限の守備力が必要だ。上げてくれ。川崎はいい感じで育ってるね。ミートが65か。このまんまでいいでしょう。よっしゃー、大幅に強化できてますね。これやべえぞ。やばい選手が出来上がりそうだね。おー、補給グラビ作ってく、補給グラブね。グラビ言うたね、完全に。完全に噛んだね。完全に噛んだ。恥ずかしいわ。で、ローラー引いて。ローラーも壊れねえかな。結構使ってるからね、壊れそうな感じするけど大丈夫か。よっしゃ、意外性の本、これはありがたい。で、4マス進んで、いいマスが続くね。OB がたくさん来てるよ。暇なのかな?暇すぎるでしょ。仕事しろや。うちに来てんじゃねえよ。いや、来てくれるのはありがたいけどね。ここの監督として、先生としてちょっと気になるっていう。なんで来てんの?っていう。暇なの?っていう。オッケー。これアイテムくれますね。ちょっと雨降りまくってんな。これバケツ使った方がいいかな。自分探しの方。そんなもん、どうすんだよ。雨降りまくってる。最悪だ。しゃ。お祭り男の本。アベレージヒッターとかそっち系の本欲しいんだけどね。そうじゃない。そんな本いらない。いらなくはないけどね。もらったからにはもらうけど。くれたからにはね。ただそうじゃない。もっといい本あるでしょ。空気を読んでくれ。何?彼女ができた?あ、今日バレンタインなんだ。彼女ができた。もう来なくていいぜ。次から来んな、お前。もう来なくていい。もう寄りつくな。彼女とイチャイチャしてろ。イチャイチャラブラブチュチュしてればいいんですよ。野球なんてしなくていい。君など役には立たん。ん?で、アロマテラピーやろうか。アロマテラピー。おいえーい。オッケー。おーおーおー、進化の変化量。どっちとも進化の変化量上がったね。いいね。アロマテラピー優秀すぎるでしょ。能力上がりまくりじゃん。すげえな。で、ちょっと OB に会えないな。どうしよう。あ、腕立てて腹筋で、プロ野球 OB の元へ行きましょう。あ、こいつ並木じゃねえか?並木だよね。どうだ?これ並木ちょっと悪いこと続いてるからね。誰だ?あ、末吉。どうだ?臨時コーチ。ありがたい。チームが大きく成長した。へい、ありがたいね、これは。さすが末吉。この選手も結構強いですからね。強かったですね。過去形です。先ほども言った通り、ペナルティでね、ものすごい能力下げられたんで。おー、一郎ありがとう。へい、一郎も我が校の高校票を強くしてくれましたよ。さすがね。こうやってね、育てた選手が恩返ししてくれるっていうのが、この栄冠9の見どころですからね。やってて楽しいわ。試験どうだ?えい、やべ、よかったね。門馬、藤山、最高。勉強もしないとね。勉強のできない生徒は我が校にはいらないよ。あ、卒業式見えてますね。栄冠9スペシャルももう終わりを迎えようとしてます。あー、なに?森下の余計な一言で、ふざけんな、森下、帰れ。お前みたいなやつはいらねえんだよ。チームの輪を乱すんだ、ハゲ。ハゲてないけど、ハゲ。いや、結構ハゲてるけど、ハゲ。つむじ危ねえぞ。お前、ハゲるね、もう。休め、休め、無理をするな。そんなこっち、そんな目でこっち見ないで、もう。そんな目で見られたら、そう、休めって言っちゃうだろ。もっと凛としてろ、凛と。マネージャー。マネージャーも頑張ってくれてますからね。このマネージャーに甲子園の景色を見せてあげたいね。選手たちにじゃないからね。マネージャーに俺は見せたいわけであって、選手はどっちでもいい。興味がない。興味あるわけないでしょ。さて、3月ですね。最後の練習指示となりました。どうしようかな。今のまんまで、オッケー。うわ、だんだん球速くなっていってるね。ここはシュートよりも、あ、スライダー。スライダー変化量上がるね。スクリュー。スクリューか。スクリューでオッケーね。で、こいつは、進化の方が上がってるね。進化。ならば進化でいいや。水上。おー、バランスいいな。何これ。オールいいじゃん。3年目くらいにはオール C くらいになってそうだね。やべえな。バランス非常にいいよ、この選手。おー、おにぎりも、いいと。パワー S の99ですね。申し訳ない。グダったね。
うん、藤山。セカンドの選手ですよね。最後はちょっと守備力を上げていこうかな。でと、今のまんま。川崎もミート C の94。いいね。バランスがいいぞ。総力といこうか。イチローはミート B の73来たので、総力といきましょう。川崎はミート。うん、ミートのまんまでいいでしょう。おー、いいね。イチローも川崎も今のところうまく、うまい感じで育てられてるね。申し訳ない。噛みまくり。さっきから噛みまくり。ちょっと疲れたわ、さすがに。1時間1人でべちゃくちゃ喋ったら、ものすごくね、疲れるわ。疲労が溜まってるっていうね。さて、卒業式ですね。えい。今回はね、卒業式終わって、入学式手前までプレイしていくのでね。よし。卒業式。まあ、3年生にはお世話になりましたからね、見送っていきましょうよ。卒業生一同。2021年度、大抜き。うん、ミゾットの社員になるんだね。まあ、成績はひどいが、また来いよ。上竹は肉屋さんか、成績はいいね。試合では、公式大会ではあまり良くなかったけど。今泉魚屋さん、よく活躍してくれた。美味しい魚持ってこいよ。塚田プロ野球選手になっても頑張れよ。宮田職人。お前も頑張れ。よく頑張ってくれた。3割素晴らしい。望月プロ野球選手に行っても頑張れ。公式大会でもよく打ってくれた。おー、熊坂は看護師ですか。すぐ行こう、病院に。怪我したって言うて。嘘ついてすぐ病院行くからな。ね。すぐ会いに行くよ。ストーカーになっちゃうよ、俺は。まあ、今季もね、プロ野球選手が2人誕生したので、こちら、塚田と、望月ですね。能力自体はあまり、まあ、お世辞にもいいとは言えませんけど、まあ大事な選手ですからね、僕が育てた。ん？よし、これで終わり。ありがとう、3年生。そしてまた会おう。フォーエバー。フォーエバーは永遠だろう。さよならになっちゃうわ、それじゃ。また会いましょう。さーてと、次は、卒業式、入学式手前までですね。なんだか寂しいですね。寂しいよ。シャイ1年生の練習効率、2年生の練習効率が上がりましたよ。そうだ。3年生の分まで頑張らないとね、今季は。おー、いいね。不良からが、生徒を救ったらしいですね。そのやる気を、だから野球につぎ込めっつってんだろ。バカかよ。おかしいだろ、お前。つぎ込む部分が間違ってんだよ。つぎ込みたくないのか。お！特殊能力マス来たね。いいね、いいね、いいね。あれ踏んでいかないとね。あれ何マスでいける ?4 マスあるか、アイコン4あるかな、どうだ、ねえか。アイコン4は、あ、ないね。とりあえず1マス進みましょう。感染で、アイコン4があればいけるんだが。よっしゃ、いいぞ。アイコン2か。あー、どうする、もう1回アイコン1使おう。あ、アイコン5でいけてたね、今の。あー、失敗した。ミスったね。俺のボンミスだ、最悪。よし。3来たね。3か、アイコン1来るかな、やってみようか。まあ、来なかったらね、またアイテム使えばいいだけの話ですから。すべてのアイコン数字を1下げるというアイテムがあるのでね、それを使えばいいだけの話なんですが、まあ、アイコン1が来てくれたらいいね。能力上がりまくり、ありがとうございます。どうだ、来るか。来ねえな。来ないならいいや、アイテム使うから。俺、運なさすぎるでしょ。これですね、これを使ってアイコンをすべて1下げるですね。元々のアイコン数字を1下げる。で、特殊能力マスに止まるんです。一郎来い、一郎川崎、どっちか来い。うわー、おにぎりくんか。まあいいよね。おにぎりくんでいいや。特殊能力。広角打法。いや、広角打法はいいぞ。対エース。いや、広角打法。いや、威圧感。広角打法。威圧感。こう、威圧感。行こう。どうだ、おにぎり来い。頼む頼む、あー、おにぎり頼むよ。なんだよ、期待したのに威圧感持ったらもう最強になってたね。間違いなく、間違いなく君は最強になってたよ。ただ現実問題、あなたは威圧感を手に入れることはできなかった。あー悲しい、あー泣きたい、死ね。あ、今俺に、自分に死ねって言ったのね。おにぎり言ったわけじゃないけどね。はぁ、つけて、ついて欲しかったね、今の。あ、春休み入ったらしいですね。そんなの興味ねえ。うちは練習だ。春休み入っても練習ですよ。当然ですよ。3月、ぽかぽか、暖かい。日が続くね。
あー、練習効率もお前何してんの、バカじゃねえの、ホームシックとか知らねえよ。よし、ハードル、あ、入学式見えてきましたね。はい、てなわけでね、今回はこれにて栄冠ナインスペシャル終わりにしたいと思います。申し訳ないね、終始グダグダ、ちょっとピーマンも疲れました。約もう2時間ですかね、2時間近く喋り続けましたね。疲れた、途中動画の乱れとかあってね、グダグダになりましたけど、ここまで見てくださった皆さんありがとうございました。久々の栄冠ナインスペシャルでしたね。まあ今期は本当何の見どころもなく終えてしまって申し訳ないという気持ちでいっぱいですな。次回の実況ではね、8年目の入学式をね、プレイしていきます。入学式をプレイしていきます。まあその辺グダったけどね、次回の実況で入学式があるので、そこで天才選手またまたやってくるか、来てくれたら最高に嬉しいね。てなわけで次回の実況もまた見てね。そしてここまで見てくださった皆さんありがとうございました。また栄冠ナインスペシャルはね、次はね10年目あたりでやっていこうかなと思いますので、もしよかったらまた見てね。じゃあバイバイ、また会おう。